こんばんは。12月31日今日何曜日、2人とも、今日何曜日ね、何曜日、木曜日そう、木曜日、時刻は23時を回りました。インターネット放送局 CM、 私局長上村と、ミスター CM 関でございます。よろしくお願いします。と誰ですか。誰だ謎の女です。はい、ということで、はい、関さんお願いします。はい、はい、この番組では皆様のメッセージを受け付けております。メールアドレスは cws@senjux.com cws@senjucross.com、年末特番まで係までメールをお送りください。あとユーストリームでご覧いただいている方は、ソーシャルストリームのところにコメントを随時お寄せください。あとツイッターのアカウントをお持ちの方は、@cwsenju もしくはハッシュタグ CWSENJU CW 戦時までツイートをお願いいたします。はい、よろしくお願いします。こちらになります。お願いします。ということで、今年で3年目。3年目ですね。何年目。3年目。まだ解禁賞ですね。この番組のためにホテルを予約し、横浜を脱出してね、東京に来ております。早いね。早いですね。これちなみに最初はね、本当はうちの社員が、みんな地方にみんな帰省しているので、はい、寂しいからとにかく電話しちゃえっていうね、嫌がらせ企画から、そう、嫌がらせ企画から実は3年前にスタートして、そうこうしているうちに、じゃあ他にも電話しようと、はい、いうことで始まったんですよね。そうですね。今年もそうそうたるラインナップが今手元にありますけれども、はい、去年ちなみにね、去年も実は20名ぐらい電話しようと思ったの、2時間で、はい、でもなんと去年はね13名で終わったっていうね。そうですね、かかってこないっていう、はい、大変なことになりました。大変なことになりました。今年も20名ほどスタンバイしてますけど、これ何人出るかという、そうなんですよ、はい、行けるところまで行っちゃおうと。そうですね。もう話はすみません、電話しますけど手短にお願いします、はい、ね、ぜひお願いしますね。でまたでもあれですよね、喋りたい人も多分いるんだよね。いますね、おそらく。その人は2日の新春特番に来いと。そう、2日に待ってますからね。待ってますよ。と2日は12時からです。12時からです、ね、簡単なそのおせちを食べながら、はい、ちょっとトークをしていくっていう番組ですから。そうですね、ぜひ楽しんでいただければと思います、そちらも、はい、さあ関さんいきますか、はい、ね、真ん中の人もいますが、ちょっと置いといて、置いといてね、多分置物、昔大川工業ってあったじゃないですか。はい、同じですよ、そういうものみたいな、ね、そういうものみたいないうことで、はい、さあ行きますよ。T シャツの胸に入ってますけど、キャン、そうです。従業員の方ですか。そうなん、多分そうです。あ、多分偉い方だと思います。偉い方だと。偉い人です。中央に鎮座してますからね、はい、多分偉い方だと思いますが。そうですね、両脇を固めてますから。じゃあそれで行きますか、はい、ね、今年もじゃあ行きますよ。まず第一人目、じゃじゃん。で電話かかってくるまでの間なんですけども、一応ここにはですね、はい、NHK の紅白歌合戦がいつも流れるっていうね、はい、個人的に松田聖子のファンなんですよ、はい、で松田聖子が流れるのをこう見たくて、ずっとこうテレビを見ながら電話するっていう、ね、見えますかね。あ、来た。あ、お、え、もしもし、あれ、どうも、あれ、あれ、あ関さんうるさいかどうもどうも、こんばんは。こんばんは。元気。元気です。こっち見えないんです。でもね、見えないです。そうだよね。自分の顔を見てます。バッチリ見えてますから。はい、わかりました。すみません、どなたなんですか。私は、はい、武蔵野美術大学今4年生の中田園子と申します。そうですよね。はい、でもそうです。どこにいるんですか、ちなみに今。今は岩手県の大船渡にいて、はい、卒業制作を住み込みでやってます。はい、そうですよね。はい、関さんあれなんですよ、ちょっと紹介すると、はい、自分とね、はい、青森の旅をしたんです、一緒に。なるほど。我が夫婦と旅をしまして、ね、はい、しし楽しかったよね。はい、はい、しました。曲がりますけど。そう、途中で事故がありましたけどね。下北半島で。今日で、ね、事故現場の人も電話出る予定なんですよ。あ、本当ですか。そうなんです。この、そう、前半で多分出てくると思いますから、ちょっと見ていただければ。おお、それはそれは。そうなんですよ。ちなみに繋がれてますね。そうなんですよ。中澤さん、今年はどんな年でした？今年はもう自分がなんだろう、いろんなことに挑戦してた年なので、はい、うん、新しい出会いとかが多くて、いろんな人にお世話になった、すごい実りの多かった年だったと思います、ね、なんか大人になった感じだね。なんかしばらく見ないうちに、ね、なんか すごいよね。後ろのその絵は何なんですか。あ、これ今卒業制作でやってる絵です。途中なんですけど、まだ絵を描いてんの。あ、私油絵学科なので。おお、すごい。
それは何の絵なの？どんな感じの絵なの？ちょっと、はい、海だ、海。海と、見えづらいな、小石浜っていう地域に今いるんですけど、うんうん、はい、見づらいな、うん、こういう風な、見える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 、小石浜の海を描いています。すごいね。朝から夜まで養殖現場っていうのも自分で見てこういう風に描いてます。はいはいはい、あ、それあれだ、あのホタテを養殖してるやつなの？そうですそうです。あら、すごいね。もう完成？いや、まだまだこれから。まだかかるの？予定です。はい。あら、頑張ってくださいね。ありがとうございます。ちなみにあの来年のじゃあ抱負を一言言っていただければと思うんですが。はい、来年の抱負はまた自分の立場っていうのが変わってくるので、はい、そういった中でもなんか挑戦し続けたいなと思っています。もう東京で暮らすの？来年は。来年からはなんか東京っていう風に決まってて。あ、とりあえずは。そうなの？あら、はい、寂しいね。決まってるので。そう、寂しいんですけど、全然こっちにまたいっぱい来ると思います。ちょくちょくね。はい、一緒に行きましょう。また青森もぜひ。はい、ぜひぜひお願いします。じゃあまた来年もよろしくお願いします。お願いします。どうもありがとうございました。どうも。はい、よかった、うまくつながった。よかったですね。1人目。え、こっちこっち見ながら大丈夫でしょ。さあ行きましょうか。2人目なんですけども、お電話の方ですか？2人目は電話ですね。ちょっと私電話しちゃいますので、はい、あの紹介をちょっとしてもらっていいですか？先に関さん、はい、繋がる前に、はい、関さん紹介してください。今年あのいろいろこの新ウェーブを中心に話題になりました、あの戦闘プロモーションビデオ、あの戦闘 PV のあのテーマソングを歌ってらっしゃる、戦闘戦闘戦闘の歌というテーマソングを歌ってらっしゃるの北脇隆さんという、あ、はいはい、あの毎月第2月曜日夜9時から北脇隆の夜の北面子という番組を担当されている自称シンガーソングライターの方でございます。さあ出るか。さあ、よっ、あ、もしもし、よかったー。こんばんは。ものすごいハイテンションですね。もう思いっきりテンション上がってます今。はい、もうね、全然お世話なんかしてませんしですよ、ね。いや、もうなんかもうこの温度差についていけませんですよ、本当にもう。もう北脇さんのファンが多くて。いやいや、あ、本当ですか。今日とにかくこの番組出せ出せってものすごい圧力かけられたんですけど。ですね。なるほどね。こんなことする人って言ったら大体もう1人か2人ぐらいしか彼女が来ないんですけども。そんなことないですよ、あのもう。いやいや、本当にありがとうございます、ね。本当にもう、ええ。あの、スカイラジオ。あ、そうですね。今、重大な、なんかね、局面に今、はい、あの今日の、そうなんですよ。23時59分まで、ね、そうなんですよね。僕のその、ね、タレント生命というか、芸能生命まで立たれるんじゃないかって、皆さんね。大変。もうこの2015年でエンドじゃないのかなと思いながらね。まあ、ですけどもですよ。本当にね、正直なところね、5票か6票ぐらいしか入んないと思ったんですよ。正直本当ね、うちの兄貴とね、兄貴の嫁さんぐらいしか多分入れてくれないかったと思ったら、家に来る年賀状さんね、いろんな方々が不況活動だったらちょっと聞こえが悪いですけど、もう職場の方から親戚の人からもう兄弟から何からね、もう何て言うんですか、もう縁のゆかりのある方々ほぼにお声掛けいただいて、さすがさすが、ね、で僕もあんまりスカイラジオの、はい、争奪戦、はい、そうです、そうなんですよね。今順位を競ってるんですよね。そうですよ。で、まあ、そこそこそうなんですね。まあね、3位ぐらいまででね、はい、まあ、今日の昼ぐらいまでそういう感じだったのが、急にあのね、黄色い衣装と赤い衣装を身につけたあの痩せたのと太ったあのコンビがいるじゃないですか。確かに短いネクタイ、いやね、あっぱれですよ。短いネクタイもう、短いネクタイで、ね、筋肉伸びたり縮んだりってやる方々ですよ。はい、いや、もう本当ね、敵ながらあっぱれですよ。ね、だから僕もね、ちょっと心入れ替えて、すみません、私ばっかり喋ってね。私もね、もうこの年の瀬にね、こうしちゃいけないと思ってね、昔大学時代、俺、行けてないチームだったんですけども、ちょっと心をちょっと鬼にしてね、行けてるチームの皆さんとほぼ電話したんですよ。はい、だからこんなね、もうクレームを押し迫った時に12月31日に電話するっていうことは、多分金貸してくれとかね、多分かくまってくれとか、
もうね、10年以上電話してない連中に電話するってことはね、うん、こいつなんか危なんでんじゃねえのかっていう懐疑的な声でね、もう大変でしたですよ、電話してお前普段電話しねえ、お前いけないチームのお前がなんだ俺のところに電話しちゃがってみたいな感じでね、それ説明するに10分ぐらいかかりますよ、本当に。まあね、本当に、はい、ありがたい。なんとかしないと。なんとかしないと、もう、いやもう。行きましょうよ、ちょっと2人を。2人を抜いて。ねえ、どうしたらいいですか、本当。やっぱり、わかった。投票の仕方どうすればいいですか、東京スカイラジオ。皆さんね、じゃあね、そこに何人いらっしゃるか知りませんけど、ちょっと見れる環境じゃないのでね。はい。皆さんね、インターネットカフェに行ったら、大体ね、パソコンがね、20台ぐらいあるじゃないですか。はい。そのパソコン1台1台からね、ペアケースで、ローラー作戦で投票してください。一つの端末から一票しか投票できないんです。一番やっちゃいけないやり方ですけどね。東京スカイラジオで検索をして、そうそうそう、はい、そう東京スカイラジオ準レギュラーのなんかコンテストみたいなの、そうです、そうです、サイトの画面が出ますから、はい、それで北脇あのそうなんですよ、そうです、うん、面白かった組に投票しましょうっていうところで、あの北脇隆っていう名前をワンクリックすると、なんか次元爆弾みたいなもうボタンが出てくるんですよ。そうです。僕やりました。それをこう押すとですね、はいはい、うん、それを押すと、はい、まあ、1票入れられるという。ただね、1人ね、例えばこの端末、このタブレットとか、スマートフォンとか、1人1個の端末からしかできないのでね。1人1回なんですかね。うん。だから、さっき私がね、申し上げたように、汚いやり方としては、漫画喫茶とかインターネットカフェ行って、20台ぐらいあるところから1個ずつ入れる。今からこれ10人やったら200票ですよ。そこまでしてお前なりたいのかと思われるかもしれないですけども、まあ、残すところあと30分40分ぐらいでしょうからね。そうですね。もう本当に他力本願、他人のふんどしで申し訳ないんですけども、なんとか。あ、本当ですか。はい、言ってみるもんですね、本当に。むしろこの番組男性の方、あれです、関さんですか、関さんじゃなくて。ミスターも入れました。あ、本当ですか。いや、もう、関さん数え歌、関さん音頭、今度ね、1月2日に作りますよ、じゃあ。あ、ありがとうございます。そうしましょう。ちょっと歌ってもらったら、ちょっと。1月2日に、そちらまたシーメイクに行きますから、昼過ぎぐらいに。お待ちしております。投票してくれた方々に漏れなくですね、はい、数え歌なり、なんか歌を作りました、即興で。おお、お父さんが飲みながら。今日ちなみに、番組の真ん中ぐらいで先頭 PV 流す予定ですので、ね。ありがとうございます、本当ね。もう、あれが俺の集大成だと思ったら大間違いですからね。もう常に進化する男ですから、私の場合は。攻めましょう、2016年、北脇隆を。周りがね、すみません、ちょっとね、周りがもうちょっと音がうるさくて申し訳ないんですけども。来年はですね、はい、何しましょうかね。じゃあ来年の今頃は多分白い貼ってきて、某国営放送に出てますから、野鳥の会の中に入ってると思いますから、ね。そっちかい。そんなんじゃないだろう。視力はね 2.0 ですからね。親に感謝ですよ。すいません。じゃあ、多分今日の出演で100票ぐらい伸びてますから。ありがとうございます。本当に皆様ありがとうございます。じゃあ、そんなわけで、良いお年をお願いします。2日まで待ってますんで、すいません。待ってます。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、どうも。はい、すいません。はい。さあ、自称。1票増えました。1票増えました、今。増えました。東京スカイラジオで検索して、東京スカイラジオで検索していただくとトップページにですね、間違っても1とか1000じゃないんですよね。はい、青空とか押しちゃダメですね。そんなこと言っちゃダメですよ。そうですよ。今回はってこと。イプスンブちゃんもすごいですから。だからこの2人が競わなければ、ね、この2人に入ってる票を足すとですね、トップに立ってたかもしれないですよ。そうですよね。うちの CM で潰し合い、CM で潰し合いするというこの計画性のなさ。そう。なんとかしなきゃちょっとね。そうですね。ぜひぜひ。どっちか丸め込めなかったのかなっていう。次ちょっと行っちゃいますか。いいですか。行っちゃいましょう。はい。次じゃあ私3番目の方。3番目でまた電話しますよ。お電話の方ですね。つい最近あったんですよ。へ、ここの1階がプレートバルっていうバルなんですけども、はい、バルですね、そこに来ていただいて、はい、お客様で大阪の鍼灸師なんです。
へえ。そうなんですよ。で、京橋にお住まいらしいんですけども、はい、あの今日は酔っ払ってるからって言って、はい、どこにいるのかなみたいな、今ちょっと楽しみにしながら今。京橋はええとこ出せって感じですかね。そうなんですよ。なんでそんなローカル CM を知ってるのかって、そう言いながら番号がわからないっていうね。番号わかんないけどどうやって書けるんですか。大丈夫ですよ。すいません、見てたら書けてください。いや大丈夫だ、分かりますからね。今ちゃちゃっとやっちゃいますから。今の紅白の方はスマップさんが出てますね。本当ですね。ゴロちゃんが歌ってます。ゴロちゃん、そうなんですよ。松田聖子まだですからね。松田聖子まだですね。まだまだちょっと安心して。はい。あ、ちょっと待って、番号がね。本当に大鳥です。大鳥です。番号が、番号がですね。白組の鳥で、聖子ちゃんが大鳥です。なるほど。それ、電話番号がですね、ちょっと今見当たらないので、はい。もう一回ちょっと今問い合わせをします。すみません。すごい番組ですねこれ。始まって早々、二人順調に来たと思ったら、これがまたいいんですよ。醍醐味ですね。ということで、はい、気持ちも新たに、はい、ですよ。海外行っちゃいますか、じゃあ。海外に。とうとう。大阪はなかったことになりました。大阪はまた電話しますから。後でかけます。さあ、行きましょう。はい。あ、そうだ、こっちからも電話できるかな。でも大丈夫。大丈夫ですか。関さん、行きます？伝えちゃいます？どっちでしょう？私やってみましょう、いいの。自分だけ大阪こっち行っちゃいます。やらかな。すごい音してますけど大丈夫ですかこれ。もう日本の電話じゃない。そうなのよ、ちょっと繋がりが悪くて今。海外かな。海外。海外。日本。日本。大阪。もう一回ね。あ、なんか繋がったっぽい。今行きそうでした今。ね、もう一回行きましょうか。予定より早くない？いや、そんなことないです、うん。ちょうどいいタイミングですよ。来た。もしもし。やったー、やったー。どうも、こんばんは。はーい、お疲れ様でした。すいません、まず最初に自己紹介をお願いしてもいいでしょうか。はい。自己紹介を。あ、今出です。今出さん、はい。今出さんです。今出さん、ちなみに今どちらにいらっしゃいますか。バーで飲んでます。あら言った通りですね。はい、大阪の京橋です。京橋ですね。あれなんですよ、東京に来るからっていう、はい、この前東京来られたらあれですもんね。某アーティストのライブを見るために来たんですもんね。そうです。なんか周りがすごい音してますよ。なんかあります。だからバーだから音楽かかってるんじゃないですか。いや特に、いや、大人の静かなバーですよ。あ、本当ですか。はい、聞こえますね。50歳以下がいないという。あ、そうなんですね。はい、いい声ですか、もしかして。そうです。今田さん、今年はちなみにどんな年でした。はい、楽しく良いお年でした。上村さんにお会いできましたし。ありがとうございます。ここを用意しても何も出ないですよ。この前ね、せっかく来ていただいたんですけども、スナックも紹介できず。いえ、また来年も行きますので。12月28日ですよね。その前にも行きます、きっと。はい、ぜひお待ちしてますので、暇な時に教えてください。上村さんが暇な時に行きます。はい、はい、一緒に飲みましょう。はい、飲みましょう。上村さんの来年の抱負を最後語ってもらえればと思うんですが、何か言ってもらえれば。来年の抱負は稼ぎます。はい、おお。新旧師なんですから。そうですね、はい、新旧師って言ってもいろんなのがあるじゃないですか。美容系もあればトレーナーもあったりとか、はい、どういうのが専門家なんかあるんですか。ややこしいのが好きです。ややこしい。病院に行っても治らへんみたいなややこしいのが好きです。そうなんですね。ちなみにその新旧院の宣伝をしなくてもいいんですか。大丈夫です。そんな言ってもたどり着ける場所にはないので。じゃあ大阪でややこしい症状の方は上村に連絡をしてもらえればつなげますってことでいいですかね。はい、それでいいと思います。 OK ですか。間取らないですよね。間紹介料とか取ったらダメですよ。そんなぼったくりバーみたいなのしません。はい、紹介しますから。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。来年も良いお年を。はい、はい、山田氏をお迎えください。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。
失礼します。よかった、つながった。なんか怖いぐらい順調に来てますけど。ねえ、すごいね。この番組、あの年越し特番とは思えないこの順調さ。そして、はい、今ね、あの、あるところの空港で2時間ぐらい待ってる女性が2人いるんですよ。はい、空港で。そう、空港で。空港で。このために。そう、さっきね、ドーナツ食べてました。ドーナツ。さあ、つながりますよ。つながりますよ、いよいよですよ。つながりますよ。お待たせしました。あ、映ったかな。映った。映ってますよ。どうもどうも。映ってますよ。こっちが見えない。そう、見えない。そっちから見えないよ。こっちは見えます。さあ、自己紹介をお願いします。はい。あ、はい、皆さんこんばんは。はい、こんばんは。国際学校建設支援協会の代表理事を務めてます石原ゆりなと申します。よろしくお願いします。どうも石原さんです。はい、はい。そしてもう一人は、はい、今一緒に活動させてもらってますフォーガールズハピネスというプロジェクトをしてます君島さくらと言います。君島さんです。どうもよろしくお願いします。はい。ちなみに今どこにいるんですか。はい、今バンコクにいます。タイ。そうですね、タイのバンコク空港。そうです、空港です。さっきなんか美味しそうなドーナツ見えたんですけど。あ、そうそうそう、あれはどの3週間のネパール滞在を経てですね、お仕事が終わったので、ええ、もう食べずにはいられなくて。ねえ、美味しそう。ドーナツ。はい。ちなみにお二人の活動なんですけども、二人は違うんですか、活動自体は。ですね、私がその国際学校建設支援協会っていう NPO をやってまして、はい、この NPO 自体はネパールとラオスで学校を建てたりとか奨学金支援をしている NPO になります。はい、で教育支援がメインなんですけど、地震の後に、ネパールの、人身売買のレスキュー NGO からシェルターをどうしても増やしたいんだよっていう話をもらって、今年に入ってからこのフォーガールズハピネスというプロジェクトを始めました。でこれどうしてもあの女の子たちのサポートが必要なので、はい、君島含めいろんなボランティアちゃんたちが手伝ってくれて、下部組織として FGH が動いてます。おーすごい。君島ボランティアなんですね今。そうなんです。あら、なんか Facebook 見たらもう一人いましたよね。もう一人。そうそう、竹村っちね。竹村が竹村っち。竹村はあの一足先に帰りやがりまして、ないから。そうなんですね。そうなんです。あら、今二人ですね。じゃあもうそろそろ東京に向かうんでしょ、二人はね。東京に帰ってくるでしょ。そうですね、今日の、うん、深夜便で、羽田に戻って明日の朝東京に着く感じですね。ちなみに今年はどんな年でしたかお二人は。やっぱり地震があったのでね、非常にこう大変な1年になりました。でもあのサポートしてくださる方がたくさんいらっしゃったので、当初目標としてたシェルターの創設もできまして、で今回の滞在で、桜シェルターとスミレシェルターの解消の準備をしてきました。はい、いやでもフェイスブック見ましたけど結構ハードでしたよね。ハードハード。そうですね、工程が、はい、相当回ってましたもんね、あちこち。そうですね、毎度毎度なんですけど、ね、もうなんか休みとかない感じで毎日車に乗って移動してる感じでしたね。2人は体調大丈夫なんですか。はい、体調は全然大丈夫じゃないですよ。ほんと全然元気そうじゃないですか。社会貢献女子は強すぎるからどうだっていう話になるんですか。めっちゃ強いじゃないですか。体調じゃないっていう手でいきたいんですけど、ね、本当はか弱い手でいきたいってことでしょ。か弱いんで、あ、全然大丈夫じゃないです。なるほどね。来年のじゃあ最後すみません、抱負をお願いします。はい、はい、来年はですね、まあ、学校建設と奨学金支援を、はい、引き続き継続するとともにですね、このフォーガールズハピネスで、シェルターをさらに3つほど増やしたいなと思っています。はい、あとはあのシェルターに入った子たちがちゃんと一人で生きていけるように職業訓練までセットにして活動していきたいなと思っております。おーすごい。ぜひぜひあの気をつけて日本に帰ってきてくださいね。待ってますんで。どうもありがとうございました。どうもー。はーい。はーい。すごいね、パワフルな女性なんですよ。めちゃめちゃ。でも NHK は森進一が今熱唱してる頃ですね。なんかめっちゃこっちも気になっちゃいます。なんかね。一生懸命喋っていただいてるところ大変申し訳ないですけど、僕はあの笑いをこらえるのに必死でした今。本当にね。で今はもうタイですよ。バンコク空港あったかいところでね。次はね、ちょっとね、寒いとこ行っちゃおうかなと思って。そうですね。そう。
どこにいるのか分かんないって読めないとこですよ。これ読める人は珍しいんじゃないの。なんか関さん読めたの。読めない読めないですよ。次これところ群でいいんですか。そうところ群。その後のほらクリなんとかプクリネップクンネップクンネップクリラップクレラップクレラップじゃないっちゅうねんだよ。そんなもうさクレラップ関係の方のこちらにご連絡をいただきました。クレラップじゃないですよ、まあ、宣伝しましたのでコマーシャルもう怒っちゃうかもしれないですよ。もう向こうでスポンサーになってください。何言ってんのみたいな宣伝しときました。勝手に宣伝しましたので次はね電話です。電話です。はい私が責任を持ってこれ間違えたらどうしようなと思って、なんか結構ね自分細かい字もまだ見える年齢なんですよ。こう見えてもね、はい誰もそんなんですか。いや隣からちょっとね眼鏡が一緒なんで年代なんですよ。そろそろああこれ持参ですそうですね、コメントを控えさせていただきますはいもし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 どうももしもしこんばんは。こんばんは。女性ですよ。女性ですね。ねえ私2回ぐらいやってますもんね、はい。そうですね、2回ですね。そうなんです、お店にお邪魔しまして。すいません、自己紹介をお願いいたします。はい、私ただいま北海道のクンネップ町におります澤田あさみと申します。澤田さんです、どうも。はい北海道ってのは分かんないね。はいで、はい、ところ群、ところ群、はい、クンネップ。はい、そうです。クンネップ読めないし書けないし。そうなんですよね。そうなんです。北海道出身の人に言ってもなかなかちょっとえって一回聞き返されるんじゃないかというぐらいの。札幌から車で何分でしたっけ。あ、札幌から車で5時間ぐらいかかる場合あります。どっち方向に向かえば5時間なんですかね。札幌からですね、右上ですね。右上だと旭川に向かいますよね。はいはい、旭川よりももうちょっと右上の方に進んだところにあります。根分に行くんじゃなくて網走方面に行くんですね。そうですね、網走方面。はい、網走よりもちょっと内陸側の北西っていうところの近くにあります。あ、寒いとこでしょ。そうですね、今日は雪、ものすごく寒いです。今は雪降ってないですけど。何度ぐらいなんですか。ちなみに今何度ぐらいだろうな、マイナス寒いとマイナス20度とかなるんですけど、今日は最近はそんなに寒くないんじゃないかなと思います。寒いね。じゃあね、はい、今はちなみに、はい、澤田さんは何されてるんですか。今はですね、今年の10月からは観光雑誌の編集を北海道でやっております。北海道どこですか。北海道、今は札幌で仕事をしてるんですけど、ね、今は、はい、実家がクンネップ町なので戻ってきております。ああ、そうなんですね。はい、じゃあ札幌で楽しく札幌でもいいとこですもんね。そうですね、札幌はいろいろ、はい、都会ですね。北海道の一番都会ですからね。私の、知り合いが名古屋にいるんですけども、はい、毎週末のようにだって札幌行ってますもん。それは遊びにお仕事で四十過ぎたんですよ。もうダーツが見てるなんかすごい楽しい、ね。そうなんです。そうなんです。そうですね、札幌いいとこです。澤田さん、はい、観光雑誌のなんかその なんていう雑誌なのかとかって言わなくていいんですか。あ、雑誌はそうですね、大丈夫です。はい、みんな言わないのか。はい、なんて言わないのするんですか。あ、ちょっとまだ私入ったばかりなんで、もうちょっと権力を掴んでから宣伝していきたいと思います。はい、野望があるんだ、やっぱね。そうだよね。そうだよね。そうですね。来年のじゃあ抱負でも語っていただければと思うんですが。あ、そうですね、私まだもともとフィットネスクラブで働いていて、雑誌の編集にこう転職しまして、結構大きな転職を今年はしたんですけども、はい、来年はですね、雑誌の方で北海道の地域を取り上げて、地域の皆さんに喜ばれる雑誌を作っていきたいと思います。はい、なんかあれですよね、いいこと。はい、東京で会った時からその地元に何かしたいとかってずっと言ってたんですよね。はい、あ、そうです ね、今日もちゃんと地元産のお酒を飲んで酔っ払っております。あ、そう。
はい。地元のお酒って北海道やっぱり日本酒なんですか？日本酒もありますし、私の町で言うとですね、はい、最近あの養蜂場、蜂の蜂を育てている、はいはい、ところがですね、はい、あの町のところなんですけども、蜂蜜のお酒を出しておりまして、はい、ですね、そうなんですよ、北海道初らしいんですけども、五大豆のミードという、はい、今度送りますね。あ、それを待ってて、楽しみにしてますから。はい、でも本当になんか Facebook 等での発信等も期待してますので。あ、はい、はい、楽しみにしてますね。積極的に、はい、はい、ありがとうございます。来年またよろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、よいお年をお迎えください。ありがとうございます。はい、失礼いたします。森井正しい、礼儀正しいですね、さすが。あ、あ、あ、よっ、よっ、お待ちしておりました。お待ちしておりました。師匠、お待ちしました。師匠、お待ちしました。いつないですね、立ちで。そんなもん、すいません。どうも、初参中です。初参中です、どうも、はい、ありがとうございます。すごいですね。さすが、そうなんです。番組のモニターじゃなくて紅白を見ながらやってるんですか？そうなんです。いや、Cって結構喋ってたでしょ、さっき。あ、すいません、いいんですか？どうぞどうぞ。すいません、失礼します。へえ、そうなんですね。木曽さんが来てくれるなんてね、もう本当に嬉しいです。いやいやいや、またそんな適当なことをおっしゃって、またなんでバレちゃいバレちゃいました。いや、バレちゃってますよ、それは。もう大体の人にそれ同じスタンスでおっしゃってるでしょ、そうやって。いや、ちょっと年末だから帽子が赤くなりましたよね。いつも赤じゃないですよね。別に春も秋も全部これですよ。そうでしたっけ、はい、ま、ほら、何も見てないんですよ、本当に。チームでは割とよくあることなんで。まあまあまあ、僕ももうその辺はだいぶ咀嚼できてきてるんですけど。ありがとうございます。はい、すいません、急に。木曽さんでも何気スルーしてますよ、隣の人をね。そうですね、なんかなんでしょうね、まあ僕も芸人になって21年目なので、怪我するか青年かと、大体僕は鍵開けれる能力は身につけてますので。やっぱりそうですか。できれば僕の目を見ずに喋ってもらっていいですか。、はい、すいません、まさかこんなところにバラをしつらえてるとは思うんですけどね。、はいはい、羊なんですね、これね。そう、そうなんですね、ぴったりにやってらっしゃる。この辺りでお開きにしてよろしいですか。この話はここでね。はいはい、ということで。趣旨でも木曽さん分かってます、今日の。ざっくりと Facebook とかで告知されてたのは拝見します。はい、電話でつないでみたいな。3年目なんですよ、今年。あ、そんなにやってらっしゃるんですか。 3回目です、ね。なんでこんなやってんだろうってぐらいに、本当に。なんで今3回目で訂正したんですか。なんとなく。何?3 年目と、あれですよね、このタイミングで3回で。そうなんです、そうなんです。あと、でも細かいんですよ、全部。もしかしてそれが原因かもしれないです。すいません、はいはい、素人なんでちょっと。いやいや、そんなこと言ったら僕も見ないんですよ。ただ思いついたこと言ってるだけです。もともとは本当に、はい、うちの会社の社員が帰省するんで、はい、で嫌がらせしようと思って、でじゃあ放送しながら何してんのって電話を不意打ちで電話してたんですよ。そうなんです。へー、放送しながら嫌がらせ。そう、見てる方の気持ちはもうどこにもないっていう感じですよね。ただただその社長のエゴを満たすためみたいな。ところがだんだんだん2回目ぐらいから、はい、本当にじゃあ俺もちょっと呼んでくれよみたいな感じで、はい、で電話をしたりとかしながらで始まったので3回目。ああ、そういうことなんですね。そうなんです。やっぱね、こうやって、まあ、僕なんかは本職で、まあ、こう喋る仕事やらせてもらってますから、はい、このまたぎのタイミングに何かあるっていうのはね、やっぱ嬉しいんですよ。あ、本当ですか、はい、もうぜひ。そうですね、だからもう本当に今思うと、はい、去年の今頃まさかシーウェーブでこれ年を新たに迎えることになると夢でも思ってなかった。本当に。いや、木曽さんと一回こう一緒に出たの覚えてます、はい、もちろん覚えてます。きっかけがそこですもん、ね、焼肉屋さん行って、あれですよね、で飲んでそのまま乱入して、はい、あの後クレームが来て。クレーム来たんですか。来たんですよ。どこからですか。いや、視聴者の方から。なんで。ふざけすぎてるって、酒飲みすぎてって。あ、まあそれで言うとお言葉今更の話ですけども、僕は別にノンアルでもそんな感じで。そうですよね、今別にノンアルですから。そうね、はい、ノンアルなんですか。ノンアルですよ、だっていつ飲むタイミングあります。僕さすがだな、もう自分なんかもう3本ぐらい、ずっと僕喋ってる時アルコール入ってる状態だと思ってらっしゃいました。そう、本当ですか。思ってました、もう。まさかこんなに人を見る目がない人。ほんとすいません、バリバリ頭働かしてますから。すいません、もう、ね、こっちが出勤日なんで。すいません。いや、それはもう会った瞬間に思いますよ。やっぱり分かりました、はい、これちょっと普段と違う温度感で来てるなっていう。飲まなきゃやってられないなってちょっと思って。そんなに、いやいややってらっしゃる。いただいてもよろしくてですよ、ここからは本当に、はい、だんだん素人が出てきますから。あ、でもなんかつなげるんですもんね。後半戦はちょっとプロっぽい人も出てきます。プロっぽい人、いや、それ出てきた人がもしプロだったらどうするんですか。その半ば失礼に当たりますよ、それ。うちの阿部とか言うかもしれないですから。
あ、そうですか、プロっぽいですね。そうでしょ、バッチリでしょ、プロじゃないけどプロっぽいっていうね、言えてみよう、はいはいはい、わかりました、まあ、そんな感じで、了解しました。じゃあ次いっちゃいますか、はい、はい、もうね、若干もう押し気味なんですよ。あ、僕のせいでおっしゃってますね。いや、いいんです、いいんです、全然、はい、そういうわけではないです。あ、はいはい、みんなにも、押すよって言ってあるので、あ、まあまあこんな、ね、緩いので、そうですよ、はい、だって2時間の生放送なのにペライチの台本すらないですもんね。ないない、それは押しますよ、それは、はい、あ、ペライチ台本あるんですよ、実は。 あるんですか。いや、別にいらないです、大丈夫です。今年初めて台本作ったんですよ。あ、どうもこんばんは。え、後ろです、木曽さん。あ、そういう感じ。そうなんです、どうもこんばんは。誰ですか、どなたですか。こんばんは、聞こえてませんか。あれ、もしもし、もしもし、聞こえてないみたいですよ。もしもーし。もしもし。あ、聞こえた。よかった。木曽さん。あ、一応。すいません。こんばんは、どうも。めっちゃアップで映ってます。笑顔はすごい素敵なんですけども、木曽さんですか。あ、木曽さん。木曽さん。あ、木曽さん。あれ。自己紹介をすいません、お願いします。自己紹介お願いします。あ、はい。はい、西村、青森県西村の園山と言います。あ、どうも。え、嘘でしょ、このタイムラグはアラスカかなんかじゃないですか。どんだけ間空いてんすか、会話で。サイムラってそういうとこなんですよ。そうですか、遠い遠いですよ。なんか日本より遠い日本みたいな感じ。そうそう、遠いんですか。そうなんですよ、あれなんですよ、はい、今年東北をずっとこう旅行というか、はい、遠征したんですが、たまに骨折れたりとか、そう、ハプニングもあって、骨を折れた場所ですよ、はい、あ、そうですか。ね、そんな縁起の悪い場所に行かせたの。そんなないですよね、まあ、本当に。どうもなんかその生徒はいや、いいとこですもんね。あ、いいとこなんですけどね。そうなんです、いい思い出が、いい思い出が。いや、事故現場は仏ヶ浦っていう。本当ですか。名前もちょっとあれなんですが、すごい風光明媚でね、よかったですね、仏様にならなくて。本当にそうですよ。いや、こればっかりはね、やっぱり命あってるものだねですから。そうです、ですよね。無事生還。ちなみにその村で今年は何人ぐらいの方亡くなったんですか。いや、亡くなってはないんですけどね。この間朝鮮からの漂着船が2艘ぐらい。本当ですか。朝鮮から流れてます。ってことはそういう場所です。サイムラ流れるんですか。そうなんですよ。最近北朝鮮の船がたくさん流れ着いてしまいまして、いろいろニュースになってしまってるんですけど。そうなんですか。はい、そんなニュースから考えたら骨が折れたなんてどうでもいいニュースですね。軽いですね。そうでもないですかね。大事なニュースですよね、これはね。あれなんですよ、地域おこし協力隊、最近全国であちこちでこう話題になってますけども、でその中でもものすごい活躍されてるっていう代表例みたいな形で、地元で、まあ、はい、努力されてるというか、まあ、こんな帽子かぶってますけど。それ何の帽子なんですか。なんか宣伝、ね、はい、タイムラのゆるキャラのウンタンっていうキャラクターがいるんですけど、ウンタン、はい、ウンタンっていうキャラクターの帽子です。かわいい。僕1歳の息子がいるんですけど、うんこした時だいたいウンタン帰るよって言うんですけど。違いますよ、関係ないですよね、それはね。すいません、イメージが悪くなるじゃないですか、下北と今。あ、一緒だと思っちゃって。前から意味悪い話で、イメージ悪い話です。すみません、ちょっとトークとかぶってたんで聞き取れんね。もう一回言ってもらっていいですか。いや、なんでもないです。なんでもないことだったらそんなに言わないでください。それはさ、でも出身どこなんでしたっけ。出身島根県。島根県、島根どちらですか。島根県の出雲市。はい、出雲市。はい、出雲大社のね。はい、なんでまたその青森の方に行かれたんですか。なんか遠いから、遠いところに行きたかったんです。やっぱり遠いんですよ。電波も通じないぐらいですから。それだったらどうせだったら北朝鮮の人は思うんだ。そこには地域おこしはないですから。いや、でもなんかやっぱりね、慢性慢性することもあるんですよ。しないですよね、そんな。その漂着船 でね、また向こうに行ってもらうと、ね、そうですよね。その船でだから言うたら、行ってこいの船が来たようなもんですから。おろして乗ればいいんちゃいます。どうですか。いや、じゃあ来年の目標それにしましょうか。またそうね、もう帰ってこれないっていうね。それもさ、なんかそのサイムラ宣伝してくださいよ、せっかくですから。こういうとこは、サイムラ宣伝ですか。来年は、はい、タル年なんですけど、はい、下北半島にこう世界最北のタルっていうのがいまして、サル、本当に世界中、ヨーロッパとかアメリカとかってサルいないんですよね。あ、そうなんですか。この本州のサルが最北なんですよ。最北、サル年なので、最北のサルを見に来てほしいななんて。あら、いい
ですね。でもまああれですよね、実際園山さんが一番北に行けば園山さんが最北の猿みたいになっちゃうわけですね。笑っていただいて何よりです。あれです、笑っていただいて何よりです。そういったことを目的になりわいとしてやってます今、はい、じゃあですね、来年ももう猿年なので、はい、その俺に引いてんじゃないですか。知らねえおっさんがいきなりガミガミ噛みついてきて、すいませんね、なんかね、すいませんね、本当に。来年じゃあたくさんの人が来るといいですね、本当に。はい、ハイムラをよろしくお願いします。自分たちも行きますから、またぜひ。あ、すいません、よろしくお願いします。はい、歩けるようになりましたから、やっと。本当です。今度は船で、ホットゲーム回ります。はい、歩かずに行きます。ぜひ、楽しみにしてますので。はい、よろしくお願いします。車椅子だけ用意しておいてください。どうも、すいません、ありがとうございました。すいません。良いお年を、どうも、ありがとうございました。これ、あれですよね、お三方が、電話で喋りかけるっていう体で聞いてらっしゃるんですよね、はい、向こうでは。いきなり何の自己紹介もなく、はい、ノイジーなおっさんの声がガンガン入ってきて、何事かっていうのを咀嚼できないまま電話切られちゃったっていうんですね。あとで、まあ、オンエア見てらっしゃるのか、ご覧になってれば多分今この絵は座組は分かってるはずですよね、はい、だからこれでもし咀嚼できてないってことは、生のオンエアを見てないっていう証ってことですよね、はい、ですなるほど。で場合によっちゃそれ切っちゃってもいいわけですよね、いいですね、今後ね、別にその場合ね、なるほどね。次の方もしかしたら番組出るかもしれないですから。番組出るんですか。番組見てるかもしれない。ああ、見てるかもしれない。その割には出るの遅いですね。いや、多分酔っ払ってるんだ、はいはい。そもそも番組出るかもしれないときに酔っ払うっていう。あ、もしもし。もしもし。はい。どうも、どなたでしょうか。どなたでしょうか。はい、お願いします。はい。はい、青森県の上北郡に住んでいる高森睦美と言います。あ、睦美さんどうも。どうも。あ、こんばんは。今あのこちら見てます？見てます。ちょっと間が空きませんでした今。でも私は声しかでもいないのかな。ですよね。一人増えたんですよ今。MC なんですか私。すごい、なんかもう賑やかな。そう、賑やかですよ、もう。はいはい。もうあ、じゃあもう誰がどうなってるかとか分かってらっしゃらない。分かってないと思います、多分。はい、そうなんですね。うん、プロが入ったの、プロが。すごい、いかにも、いかにも。後ろで笑ってます。後ろで笑ってるみたいです。よく分かんないです、すみません。それなんで笑ってるんですか、それ。あの、睦美さんはですね、はい、何かというと、はい、カレーをやってるんですよね。ツボカフェ、ツボを何十万かで売りつけるカフェってことですか。それ実名やめてください。おともり冷めて久しいんですか、やめてください。これあの方は今ちゃんとやってらっしゃるでしょ、きっと。やってましたね、確かに。だから出てきたってのは分かりますけど。イメージが悪くないじゃないですか。いやいや、僕そんなに言ってないですよ。膨らましたら上村さんの方ですから、はい、お世話になったんですよ、本当に。そうなんですか。いやいやいや、とんでもないです、こちらの方こそ。あれですよね、むつみさんは、はい、つぼ味噌ってのを作ってるんですよね。つぼ味噌、はい、そうです。それはどんな味噌なんでしたっけ。生姜と大葉とかが入っているまあ、おかず味噌というか、ご飯にのせて食べるお味噌とかになるのかな。美味しそう。美味しいんですよ、うん、なんかあれですよね、焼きおにぎりみたいなの塗ったりしたら美味しそうですね。そう、そうなんですね。ちょっと焦がしたりしてね。完璧ですね。ちなみにここのビルの1階のトレードバルで出してます、はい、あ、本当ですか。はい、今度食べます。ありがとうございます。それでも下で出してるのだとお金払わなくちゃいけないんで、送ってもらっていいですか。あ、これあれですよ、別に大したことじゃなくて、ただ脅迫してるだけです。じゃあ10個ぐらいね、はい、はい、そっち寒いですか。でもいやもう寒いですね、雪も積もってますし。積もってるんですか。積もってますね。今日はちょっとそんな降ってないんですけど、昨日はもう積もってて、うん、もう道路も凍ってましたね。うん、何センチぐらいですか、はい、積雪は。どうしたんですか今。ちょっと間がありますね。なんか今熊が鳴いてましたけど、今。今どこ行ったんですか。積雪何センチぐらいですか。そんな、うん、私の住んでるところは、はい、まあそんな5センチくらいとかそんなんなんですけどね。あ、そうなんですね、うん、あんまり降んないですもんね、太陽側の方はね。
そうですね、うん、八戸とかに行けばもう全然ないですけどもね、私のところは積もりやすいですね、比較的。積もりやすい。そうなんですか。麻雀やってるみたいなことですよね。積もりやすいですね。うずみさん、あの、はい、分かんなかったら分かんないで、流してもらっていいんで。はい、向こうは酔ってますからね、はい。僕、ちょっと病気なんですよ、本当に。はい、あの、うずみさん、今年どんな年でした？今年は、うん、激しい年でした。激しい？激しい。どんな感じの激しさがあったんですかね？いっぱいこう、物を知る激しさがありましたね。物を知る激しさ。うん。初めての。いや、うん、初めてもあるし、前にこう経験したようなこともまた、あの、なんか、なんだろう、再プレビューみたいな感じでやってくるみたいな。もう、まあ、そうですね、楽しかったです。なんか、そうですね、はい。すみません、全く意味わかんないです、おっしゃってることが今。すみません。ちょっと思ったこと言うタイプなんです。すみません、全く意味わかんないです。激しいとか、なんか、はい、わかんないです。すみません、あの、味噌を5個に減らしていいですから。はい。だから5個は全部うちの分ですけど。来年はでもどんな年にしたいんですか？あ、はい。そう、来年はやっぱり、あの、その知ったことをやっぱり生かして、うんうん、あの、いいところにつなげていきたいです、どんどん。そうですね。東京にも。東京にも。ぜひ遊びに行きたいです。味噌を見に、あれみたいな。味噌見に来てください。味噌持ってきてくださいよ、その時にちゃんと味噌を。持ってきてくださいな。なんとおっしゃるんですか、今なんかネズミが鳴いたみたいな声聞こえましたけど。すごい盛り上がってるの。なんか、まあ、受けてっかいいか、とりあえず。なんか赤い帽子の人、なんか気になりますもん、本当に。見えました？赤い帽子の人ね。すみません。変なツッコミしちゃって。もうベージュじゃないのね、向かいに。もうそうです。あの、おじいちゃんそう、もうチンゲ全部知らないです。チンゲ全部知らない。素敵な人。素敵な人。ありがとうございます。結果的に褒められたんで悪い気はしてないです。はい、ありがとうございます。じゃあ、むすみさん、あの、また来年もよろしくお願いしますね。はい、ぜひ、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。そうか、こっちの絵は行ってるけど、はい、あ、っていうかこっちの絵は行ってないのかですよね。あ、向こうの絵が来ないっていうことか。なんかややこしいですね。今の電話の方なんで。ああ、そうか、テレビ電話だったら、そうか、そう、今の電話だから普通に音声だけで放送をご覧になって生を見てるっていうことなんですね。生をご覧になってると、あの、この今状況が、ああ、そうか、多少把握できるっていうことなんですね、はい、へえ。一人増えてる。そうですね、それ分かってくんないと本当にただの言葉の暴君ですもんね、僕ね、本当に後から入ってきて真ん中で堂々と偉そうに座って、ね、誰なんだこいつはみたいなね、感じになってますけど、いやいやいや、いいですよ、もう気にしないですよ、それはもう、はい、そういうのは気にしたことないですけどね。ちょっと押してますけど、はい、今、青森だったんで、青森つながり、お、青森で、はい、はい、また青森で、あ、はい、もしもし。もしもし、どうも。こんばんは。あ、どうも、こんばんは。あ、番組見てます。どうも。どなたでしょうか。あ、はじめまして。青森県八戸市からお送りします。榊ひろみです。なんか慣れてる感じじゃないですか。慣れてますね。そうですね。プロっぽい。声が近いですね、なんかね。あの、30分ぐらい予習してましたから、番組見て。本当ですか、ね、ちょっと違うね。でも結局予習なんて何の意味もなかったってことが分かったじゃないですか、ね、ありがとうございます。佐々木さん、今何やってるんですか？あの、今、あの、実家の元自分の部屋でストーブに温まってました。今なんか八王子にいるんだけども帰省中なんですよ、はい、ああ、そうなんですね。普段は福島県にいるんですよね。はい、今年の7月からの前勤めていた埼玉県での仕事を辞めて、今年の7月よりいわきに移住してまいりました。で、ご実家は青森の方、八戸の方でってことなんですね。なんともややこしいですよね。大丈夫、それぐらいは理解。さっきの人の話の方がよっぽどややこしい。全然わかります。はい、ちゃんとね、積み上げた話ですよ、それは。はい、ちなみに、あの、いわきは何してるんですか？
はい、いわきでは何してるんですかっていう質問がすごく今私にとってネックなお話なんですけど。あ、そうですか。そこをなんとか、お願いします。また難しくなりますね。そうですね、早速これかと思ったんですけど。相当ナーバスですよこれ。ちょっとさっき予習したのが。まあまあね、でもやっぱつどつどあったんでしょうね。この質問ね、だからやっぱり覚悟を決めてらっしゃったのかもしれませんけど。そうですね、もう答えのない問いですね、もうこれは。そうなんですか。それはでも我々に言われてもね、坂木さんに答えが出ないもん、我々にも出ないでしょ。 そうですよね。いやだから、うん、園山さん、さっきの男性の、はい、まあ、地域おこし協力隊だったんですが、はいはいはい、行政のそういうものにない、勝手に言ってる地域おこし協力隊。それはそうですね、すごい勝手に言ってるっていう、ね、そう、気持ち一つで言ってるってことですよね。 それがすごいんですよ。熱い。普通はそういうその行政を頼ってとかあるじゃないですか。自分で言っちゃうんですもん。はぁ、ね、そうだね。そうですね、もう車住んでいたアパートを勝手に引き払って、勝手に移住して、勝手に修行しております。いやでもね、実際やっぱ気持ちがないと行こうって、うん、いけない、いけない。だってそれね、ちゃんとこうリズムとして生活ができてらっしゃったわけでしょ、埼玉では。そうですね、もう本当に安定した、このまま行けばもうボーナスももらえる、退職金ももらえるっていう、もう安定した生活だったんですけど、まあだからそのいわきに対する思いが強いか、それとも埼玉の仕事がクソみたいだったか、どっちかですよね。いや、もうそれはもういわきの気持ちだと思いますよね。前者の方ですよね。そうですね、その、はい、あ、もう人生で一番充実してます。あら、そうですか。私と一緒ですよ、本当に。私今一番充実、はい、本当にね、4月からが一番充実してる。まあ、なんでか分かんないと思いますね、これは。なんていうの、なんでか分かりますったりして。いや、分かんないと思いますけど、それはね、はい、いろいろあるんですよ、人生。予習してなかったから、今ちょっと予習が足んなかった。こういうハプニングがあるんですよ、予習って。予想外ですね、すいません。はい、予習はあくまでね、事前の用意したものでしかできないですから、こういうハプニングがあるんですよ、人生。想定外、はい、この辺は想定外ですよ、ね。いわきの方で、はい、オリーブを作ってる方がいらっしゃって、はい、6年のオリーブなんですよ、はい、日本でも、はい、で、この前うちの1階のプレートバルでも、はい、オリーブの麺と、はい、オリーブ茶をね、持ってきてもらったんですよね。そうですね、鉄味のオリーブ、はい、オリーブの葉っぱを お茶っ葉にしたものを販売させていただきました。あの葉っぱって自分で取ったんでしょ。あ、はい、オリーブの葉っぱも常緑種ってことで一年中葉っぱが取れるので、その剪定した葉っぱを大量にいただいて、大量に干して大量に乾かして、はい、もうすべて手作りです。あ、そうなんですね。もうね、ほとんどないんですよ。あ、ありがとうございます。もうあれも実よりも葉っぱの方がすごくポリフェノール、ポリフポポポポポポ。伝わってる、伝わってる、伝わってますよ。ポリフェノールでしょ。大丈夫です。みんな分かってるから大丈夫です。そんなに律儀に。OK です、OK です。いわきのあれですもんね、バイリンガルですもんね、そのポリフェノールっていうのはね。いわきそういう発音ですもんね。OK、イエー。いやいやいや、調子乗ってんじゃないぞ、本当に。すいません。いや、こちらこそすいません、本当に。来年の抱負を語ってください、ぜひ。はい、はい、そうですね、今年はいろんな初めましてっていう出会いとか経験とかさせてもらったんですけど、といつまでもこれに甘んじず、これを形にして皆さんに恩返ししていきたいなと思ってます。いや、素晴らしい、さすが、素晴らしい。ぜひまた遊びに来てね。あ、はい、必ず行きますので。はい、待ってます。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。はい、今年もお世話になりました。はい、よろしく。偉いなぁ、すごいっすね。どうしました、どうしますか。もう一人ぐらい行きましょうか。あ、そろそろやばいかな。もう一人ぐらい行っちゃいますよ、ギリ。なんか、中身のなさそうな人入れたらいいんじゃないですか、ここで。中身のなさそうな人。それで電話かかってきた。誰って。ノアのセイジーとかでいいんじゃないですか。あそこにいた。そっか、カウント。じゃあここで銭湯の、はい、はい、それではここで銭湯 PV をご覧ください。曲は北脇隆で銭湯銭湯銭湯の歌。
曜げっそり疲れてるサラリーマンの皆さんは会社の帰りに先頭でひとっ風呂火曜日火曜は聞かれんな極人乙女の皆さんも美容と健康に先頭に行きましょう大きな湯船で手足を伸ばせば極楽気分皆さん一緒に銭湯に行きましょう水曜睡眠足りてない徹夜続きの皆さんは金土日いろいろあるけどみなみなさんとにかく一週間銭湯に通いましょう銭湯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 に行きましょう奥奥奥奥奥の屋さんで奥しましょう投げられてます。行くとしくとし。はい。九、八、七、六、五、四、三、二、
3、2、1、明けましておめでとうございます。どうもー、落ちた。すいません、地味な演出。すいません、音がない、音がない。天然ぶちかましてしまいました。自分の腕時計がアラームが鳴るっていう。この大事なタイミングで。来た、入りましたね。2016年ですね。2016年になりました、はい、皆様明けましておめでとうございます。3年目、3回目になりますが、年越し特番をやっておりまして、新年迎えました。いつもは3人なんですが、今年は豪華ゲストということで、木曽三中さんがいらっしゃいました。どうも、木曽三中です。突然来られたんで、誰だこいつはみたいな感じでね。音声だけの方は、そうですね、どうぞ親父だみたいな。わかりやすくやっときますか。ねずっち、これでいいんですか。れこれだけやっときゃ伝わるんじゃないですか。それを超えるものは何もない。よくわかります。はいはいはい、さあそれでは、さあそれでいきましょうか、はい、ちょっとね押してます。前半で電話しようかなと思ってる方で、はい、電話できてない方が、はい、結構いらっしゃいましたんで、うん、そうですね、まあまあでもここからまたグイグイと押していって、うん、いきましょうか、はいね、では参りましょう。さあつなげていただけますでしょうか。さあ誰でしょうかね。次は多分寒い中待ってるかもしれないです。まあね、例えば初詣行く途中とかね、あ場合によってはありますもんね。なんで分かっちゃうんですか。えそうかもしれないですよ。いや、なんですか、分かっちゃった割には憶測っていう。いやね、一応そう時間帯じゃないですか、行く、ね、そろそろね。あ、つながってきた。え、何だ。はい、こんばんは、明けましておめでとうございます。あ、おめでとうございます。どうも。あ、もう外なんですね。はい、そうです、初詣に。あ、やっぱり木曽さんもうドンピシャ。あれ道後温泉ですか。あ、違う、これ NHK のやつだ、ごめん間違えた。NHK のやつだこれ、すいません。ゆく年来る年のそう、ゆく年来る年で見ないの。そっちの方見てました今。自己紹介をすいませんお願いします。はい、秋田県秋田市一戸市からお送りしてます松田沙織です。よろしくお願いします。秋田県秋田市ですよ。どうもありがとうございます。あれ松田さん雪降ってないんじゃない、あんまり。そうですね、今年は正月ちょっと雪少ないみたいで、ええ、はい、いつもよりも暖かいです、今初詣は何というところに向かってんですか、神社は。はい、今神社は土崎にある神明社という神明社神社に行って、はい、あら、いいですね。今は11時50分回ったあたりから地元の方々が続々と集まってきてまして、はい、はい、そうなんですね。皆さんお気に入りから参拝始まりました。いいですね、木曽さんあれなんですよ、実は、はい、千住で東北をつなぐプロジェクトっていうのをこうやってまして、はいはい、で東北6県、はい、で一応地域ナビゲーターをお願いしてまして、で秋田代表なんですよ。あ、そうなんですか。そうなんです、実は僕も秋田出身なんですよ。ええ、あ、嘘です。すいません、嘘です、すいません。もうすいません。で番組やりますから、 CWEB でも。ああ、そうなんですね。え、いつからおやりなんですか。1月からだよね。あ、2月から。あ、2月か。社長大丈夫ですか。そんなタイムテーブルで。一応カッコ仮なんだけど、名前は、はい、秋田きりたんぽ TV でね。ああ、まあまあ、カッコ仮、考えます。考えてくださいね。はい、で、はい、食のイベントもやってもらうんですよね。そうですか。食のイベントはいつでしたっけ。2月の7日日曜日に、はい、私の中学高校の同級生と一緒に秋田の郷土料理を皆さんにお召し上がりいただくイベントを考えてますので、ぜひぜひ、ここでやるんです。このビルの1階でやりますので、ぜひきりたんぽ作るんだよね、はい、自分でね。あ、はい、きりたんぽ中心にはいろいろ珍しいものをお出しできたらなと思ってます。楽しみ。秋田小町、ご飯は秋田小町かな。そうですね、まあ、秋田といったらもうそれしかないですからね。そうですよね。楽しみにしてますから、でもね。はい、私たちも初めてやることなんで。いやー、ね、すごいなぁ。まさん、ぜひ来年の、今年の抱負でも。そうですね、今年、去年までは、まあ、いろんな変わらなかったり
に、まあ、いろんなところ行ってちょっと自分の好きなように暮らしてたので、まあ、今年は東京で生活を落ち着けつつ新しいことにいろいろ挑戦していけたらなと思っています。ぜひなんか一緒に、ね、楽しんでいきましょうね。はい、ぜひよろしくお願いします。はい、風邪ひかないように。はい、寒いですけれども。はい、どうもありがとうございました。後ろ火の玉飛んでますよ。後ろ気をつけてね。火の玉飛んでますから気をつけてください。さあ、はい、秋田ですよ。はい、秋田、東北娘が続いてますから。繋がります ね岩手、青森と来てますから。そう、岩手、あ、岩手来てないか。まだです。まだですか。すいません、適当なこと言って。岩手はね、寒くてこう震えてるかもしれない今。あ、そうですか。まあ、海沿いのところでなんか家でね、電波繋がないって出てますって言って、12時からもう待ってるはずよ。10分ぐらい前からこう最後回しましょうよ。これなんだよって言ってかもしれないですよ。臨死体験とかできるかもしれない。多分あの耐えられるタイプだと思います。そう、岩手県代表は、どこまで耐えられるか試してみましょうね。本当ですね。で次誰ですか。はい、まあ、多分つながりますよ。またそちらでつないでいただける感じ。福島、あ、ちょっと近いですね。福島下がってきましたね、ちょっとね。そうですね、はい。あ、なるほどなるほど。福島の方はこの1階のプレートバルで、イベントやっちゃいました。もしもし、はい、会津、南会津なんですよ。どうも、あ、来た、映ってますよ。こんばんは。聞こえますか。はい、見えてます。自己紹介お願いします。福島県、下郷町出身の佐藤美穂香です。どうも、明けましておめでとうございます。どうも、こんばんは。佐藤さん今どこですか。それ今、はい、ちょっと画面変えますね。はい、お、すごい人。じゃーん、じゃーん、見えますか。見えます、見えますよ。なんでしょう、わかんないな。皆さんこんばんは。こんばんは。こんばんは、どうも。今下郷町の塩野の東湖神社というところにいます。神社なんですね。老人ホームかどうか違うんですね。あ、老人、え、そんなことない。老人ホームかと思ったんですけど違うんですね。岩頂参りといって、岩頂参りね、はい、大晦日からお正月にかけて参拝する。大晦日またぐんですか。そうね、またぐんです。へえ、ね、面白いな、はい、ただただ酒飲んでるだけなんじゃないですか。それはそんなことないです。よく言ってますけど、皆さん楽しんでいるところですので。下郷町が場所が分かんないので、どのあたりになるんですか。あ、下郷町は、はい、会津若松市、はい、中通り、会津です。会津、会津中川ってことですか。中川じゃない、中通り、中通り、会津です。会津でいいじゃないですか。もうこの際会津ですよね。会津、会津、会津、はい、気候も変わってきますので、あ、そうなんだね。間違いなく、地元の方こだわりにしてるから。会津です。え、雪はどうすか。雪はですね、少し、例年よりは少ないんですけれども、ええ、どうですか、ちょっと見えないかな。全然でも雪ないよ、見えない見えない、見えない。雪、まあ今室内ですもんね、これ、うん、ダダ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 ッと、うん、雪見えますか。あ、少し、あ、あるね。あ、本当だ。今一応降ってるんですけれども。あ、降ってるんだ。降ってるね、今。今ちょっとだけ降ってるんですけど、いつもよりは少ないです。へー、そうなんだ。はい、マックスで降ったら何センチぐらい積もるんですか。マックスってどれぐらいですかね。雪ってマックスでどれぐらい降りますか。おじいさんのマックスって伝わんないじゃないですか。70センチ。すごい。はい、腰までいかないか。70センチ。膝よりは確実に上ですよね。太ももぐらいまで行くのか。今年は5センチしか降っていないそうです。いいのか悪いのかって感じですね。大晦日は50センチ降ったそうです。今回？去年の。去年。はい、50センチ。びっくりした。そんなに溶けますと思った。急にのなね、40センチぐらい溶けるのかね、はい、あ、そういうことなんですね。皆さんは神社の関係の方なんですか。あ、班があるんです。班体制で動いていて、はい、班体制、イントネーションは違いますから。町の中にこう何班かあって、当番制で、この体制でね、取り仕切る班が決まっていて、今年は6班です。6班、村村村組村組
なんか出たがりの人いますね。出たがりの人が。めっちゃいいや。佐藤さんですよ、去年、うん、イベントやったじゃないですか。はい、ぜひ今年もあのプレートバルでなんかイベントをやっていきましょうよ。あ、よろしくお願いします、ね、番組もぜひ、はい、はい、番組もあってもっともらうんです。あ、そうなんですね、はい、いつからですかいつからですか、何月から番組やってくれるんですか。え、番組、番組こちらで決めるんですか。さあ、いや、1月でいいですよこれ放送業界の異例のことですよ演者側がスタート決めるって異例のことですからね、これ普通は曲が聞きますよ。え、2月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 も異例ですよ普通1月スタートですから放送業界、はい、2月スタートね。2月ですか。普通はそうですね、普通1月です。でも許しちゃう、2月で行っちゃおう。あ、2月で、あ、はい、お願いします、はい、2月で、ね、はい、2月スタート行きましょうね。はい、2月から、はい、あの福島こぼし TV、 お、起き上がりこぼし、あ、そうです、七転び八落ちも、それなんか馴染みがあるんですか福島にこぼしっていうのは。そう、あるんですか。喋りすぎ、喋、りすぎ、いや、後ろのジジイの方がよっぽど喋ってるよって言ってるそうですかね。さっさん、じゃあね、またすいません、ありがとうございました。どうもありがとうございます。さあ、東北ね、今あの、はい、つなぐプロジェクトやってますので、はい、2人の秋田、福島ときましたんで、ちょっと女性なんですけども、うん、海外に行くのがどっちかな、日本かな。海外の人もつながってる。順番ですと海外ですね。ね、海外の方、海外行くんですかね。へえ、海外、私、あ、私今全然安牌で余裕こいてましたね。完全に酒に飲まれてますね俺ね、はい、あれ俺かみたいに今。そうなんだ。もうあれですか、番組にちなんだ方とってことなんですか、つなげるのは。そうそうですね、そういう方多いですね。まあまあ、 あの今後番組をおやりになる方であったりとか、はい、まあ今すでにやってらっしゃる方だったりとか、はい、うん、あとうるせえじじいとかいろんな方が出てくるそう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 、そういう方もいらっしゃいましたね。なるほどね。そうですね、だいたい田舎のじじいってうるさいですもんね、どこ行ってもなんかあのね、テレビとか見てるとね、ほんと一人で喋りたがる人いますもんね。まあ今の俺のこの状態であんま一言言えないですけど、ね、ぐーっと喋ってますもんね。電話かけながらこのハイボール飲むのもどうかな。うん、まあまあまあ。喉潤しながらでしょ、うん、はい。これお水ですか。そうです。なんかお水ですか。いや、プシュってやってたでしょ、さっき。すいません、出ないんですけど。音にもそっち。え、台湾。あ、もしもし。もしもし。こんばんは。はい、こんばんは。こんばんは。あれ、台北からでーす。あ、では、あ、びくしゃびくしゃ。どうも。どうも、繋がりました。嬉しい。本当ですか、大丈夫ですか。大丈夫です。聞こえます。はい。あの、明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今台北にいます。台北ですよ。台北です。まだ台北は年越ししてません。はい、1時間時差あるんで。ああ、そうなんだ。今何時ですか。今ですね、台北。ちょうど1時間の誤差。ってことは11時、23時ってことですか。はい、23時です。へえ、ね。すいません、自己紹介お名前お願いします。いや、それどこじゃないですか。消えちゃった。消えちゃった。いいんじゃないですか、それで。いや。たあの台湾相当使うらしくて、だと、ごめん、今何時、11時15分です、1時間時差があるので、ね、はい、やっぱ悪いかな、すいません、いけます。はい、はい、もしもし、はい、ちょうど1時間、ね、はい、こんばんは、あの台北で焼酎バーをやってます。はい、こんばんは、台湾台北市で焼酎バーをやってる石田香織です。へえ、来るかな。こんばんは。これね、石田です。どうも、こんばんは。ここで焼酎バーやってるかっていう、ちょっと簡単に流れを説明してもらってもいいですか。はい。はい。もともと台湾が好きで、あの旅行できてた時に台湾に住みたくて語学留学できまして、そこから、仕事を探し、今あの仕事を探して仕事が見つかり、その後仕事をしつつ、いや、ごめんなさい、仕事先を、でもごめんなさい、ね、酔っ払ってます、すいません、仕事先何杯目飲んでます、すいません、何杯目飲みました今日。結構飲んでます、すいません。やっぱそうだ、いや全然いいです。こっちだって負けてないですよ本当に。番組をやるにあたってどうなんだってぐらい飲んでますか。大丈夫ですよ。台湾ね、働きまして、そこの働き先で6年店長をやって、
そこの焼酎バーをオーナーから譲り受けて、今オーナーで焼酎バーをやってます。へえ、台湾の焼酎っていうのはあるんですか？あります、あります。ただ全部輸入なんですけど、焼酎、台湾にも焼酎ございます。あ、そう、はい、輸入ってことはどっか、例えば中国から輸入したやつを？いや違う、あのだから日本の焼酎を、台湾の業者さんが入れて、そこから私が買ってるという形になりますね。じゃあ日本のいい焼酎を台湾の人に楽しんでいただこうという場、これまでも向こうの方喜ぶんじゃないですか。はい、以前番組で衛生中継やって、はい、はい、そうですね、はい。そもそも小金の芋を持っていきましたけど、はい、そもそもこの番組というか、この曲とのつながりというのはどういうところなんですか？自分の知り合いが、はい、伊佐さんのお客さんなんですか？はい、あ、それ、すいません、浜田さんって、浜田さんってダウンタウンのちょっと言えてない。うちのお客さんで台湾に旅行にいらした時にちょっと知り合いまして、浜田さんがうちから台湾とそちらを中継してくださったのが縁ですよね。夏、6月、5月でしたっけ？そうですね、春でした。そうですよね、はい。その後6月に寄らせていただいて、ちょっと 生で出させていただいたのが懐かしいなと思いながら、ね、本当に。でもなんか不思議、それ以降台湾と日本、北千住とつながってる。北千住ですよね、これね。つながっての不思議です。もう画面で出たいぐらい、すいません、ちょっと電波が悪くて。本当ですか？待ってます。浜ちゃん、いつの来年今年1月1月中旬。浜ですか？はい、もう浜ちゃんね、すごいいい人で、浜ちゃんカレンダーわざわざあのうちのお店に送ってくださって、はい、会社の、釣り好きですもんね。大丈夫、なんかごめんなさい、身内の電話みたいになってて、すいません。大丈夫ですよ、もう頭からそんな感じみたいですけど、身内の電話みたいでごめんなさい。違う浜ちゃん、はいはい、違う浜ちゃん、大丈夫ですか？すごい。あのもしあれだったら、後で台北まだ年明けをしてないので、はい、あの年明けの時の101の花火がちょっと動画が撮れたらちょっと送りますので、ぜひぜひ、なんか今年最後って言ってますんで、ちょっとよくわかんないですが、ちょっと遠いかもしれない、ちょっと天気が悪いんで見えないかもしれないんですが、もうできる限り頑張りますのでよろしくお願いします。はい、どうもありがとうございました。はい、またはい、次曲さん寄りますのでありがとうございます。失礼します。また新年会ら明けましておめでとうございます。どうも。はい、どこと喋ってる？でもなんかね、後ろで結構ガヤガヤ言ってましたもんね。うん、やっぱ多分その盛り上がってたはずですよ。そうですね、はい、でまあアルコールもかなり入ってらっしゃる。ちなみにあの、はい、11時50分スタンバイの真冬の、うん、あ、はいはい、海沿いで死にかけの人が、はい、もう30分ぐらい多分外でこう震えてると思うんですよ。本当ですか？荒巻き鮭みたいにいい味出てるといいですけどね。いや、どうしてんのかな、ちょっと出始めようかな、実家。うーん、怒って出なかったりして。え、待ってるんですか？待ってますよ。へえ。こちらはソフトバンクです。ああ、県外だ。お迎え来ちゃったんじゃない？うん、ちょっと待って、おかしいな。視聴者の方もメール、もうでもこの時間帯で電車とかガラガラですね。僕あの新木場から電車で来たんですけど、まあ人乗ってないですね。そうですね、楽でいいわ。はい、凍えてます。もしもし。ほら凍えてる。もしもーす。はい、もしもーす。寒くてもう待って待って。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。なんか、吉田さん、聞いてもないですか、この声。え、なんだろう、相方、相方。あれですね、あのこの間福岡行った時に寄ったスナックのママの声に似てますね。ちょっとちょっと、どちら様ですか、そんなこと言うの。どちら様ですか。そっくり返すよ、どちら様ですか。こっちが聞いてない。ちょっと今会場って何人いるんですか。4人。え、80人。4人ですか。ちょっとね、マイクが遠いみたいで。マイク遠いね。遠い遠い遠い。音が遠いみたいなんですけども。聞こえる。はい、聞こえてます。今岩手にいるリップです。あ、リップか。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。リップか。お待ちしましたよ。またね、バイバイ。いえいえ。木曽さんいるの今。あ、木曽さんですね。どうも、こんばんは。こんばんは。
え、今そっちはまだあれでしょ、岩手だよね。あれ岩手、岩手にいましたよ。岩手もう0度切ってますから。え、0度切ってる、やばいですよ。なんか今からあれでしょ、その岩手で昔から伝わるっていう、そのいわゆる荒行で水を頭からかぶるっていうのが始まるでしょ。新年早々の岩手の恒例行事。今実家だと電波がないので、人里まで降りてきてるんですよ、車で。人里まで。実家は人里じゃないんだ。そうですよ。私30日にこっちに来たんですけど、うちの父とそのマタギの話でちょっと盛り上がりまして。マタギ。もしもし。マタギ。聞こえてます。マタギってあのあれでしょ、銃で撃つあのマタギ。え、何を撃つんですか。キジとカモとヤマドリと鹿を取ろうと思ってます。すげえな、めっちゃ撃つな。マジで。普通にそれ、そうなんですよ、家で食べるために撃つってこと。そうです、そうです。プラス東京のその卸の業者の方と出会えたので、その方にもう売りつけようかなと思ってます。うわー、なんかたくましくなったね、しばらく。もうね、これから生きていくためにはやっぱり第一産業大事にしなきゃなと思って。確かにね、狩猟民族ですから。そうですよ、もう自分で取ってこようと決めました。そうだよね、そう考えると東京では無理だから、やっぱそっちにいた方がいいのかもね。東京ではキジとか飛んでないから。東京じゃね、西東京市の方にイノシシはいるらしいんですよね。うん、じゃあ西東京でいいよ、北千住はもういいや。西東京で、今日はですね、うちの父から山鳥のさばき方を教わりまして、で動画で撮ってちょっと勉強しようかなと思いまして。大丈夫なんだ、そのいわゆるね、血とかもあるわけでしょ。そうなんです、最初に内臓は抜いてあって毛もむしった状態からスタートだったので。あ、それは結構ツルツル、足こそついてましたけど、ツルツルの状態で。それなんかプラモデル作るみたいな感じじゃないですか。確かにね、確かにね。でも実際私来シーズンからおそらく実際に自分で打ちに行くと思うんですけど、もうそしたらもう自分で一からやらなきゃいけないので、多分最初のうちは父と一緒に回ると思うんですよね。いや、でも面白いじゃないですか。そうです、カリガールになります。打たれないように気をつけてね。それ、第一ですね、はい、そうですね、まずね。まあ、今どんな髪の毛の色してるか知らないけど、たまに、いや、パッチンです。でしょ、そう、獣みたいな髪の毛してんじゃない、いつも。ゴールデンレトリバーみたいになってますよ。いや、そんなええもんちゃうわ。なんなんすか、イメルダ夫人みたいな笑い方するの。懐かしいけど。最近あれ歌を始めて。ああ、そう、もともとやってたじゃないですか。でね、今年でもまたやるんでしょうね。いつでしたっけ。何ですか。歌。あ、そうなんです、そうそうそう、この間オーディションを受けたのをきっかけに、まあ、1月上旬にグループメンバーオーディションの結果が出るんですけども、もし受かればユニットとしてちょっとグループで活動する可能性が出てきまして、あとプラスその事務所の方にオーディションが来てるのが、まあ、映画の挿入歌だったり主題歌だったりっていう、歌のオーディションがちょっとずつ入ってきてるので、それを受け続けようかなと。なるほど、思っております。はい、守備よく通ればそう映画の主題歌として選ばれたりみたいなっていうことですね。そうです、そうです、そうなんですよ。で、うまくいったら出演もあるかもしれないらしいんですよね、歌だけじゃなくて。また役で。なので、また役で。認めんのかい。何でも無理やり突っ込んでる。内容関係ないよね、そしたらね。あと3月出れたらいい。3月ライブ。あ、そうです、3月28日月曜日夜9時台に私、渋谷のウームという、大きめの箱で歌わせていただきますので、ぜひこれを聞いてる皆さんで来れる方来てください。ぜひぜひ。ごめんなさいね、でも、はい、視聴者2人しかいないらしいんで、あんまり見込まないでください。ここ出てる人の方が多いじゃん。そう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 。ほらもう浅草東洋館じゃもうよくあることですよ。演者の方が多いっていうね。はい、いいな、そっち楽しそう。はい、ありがとうございました。ね、風邪ひかないよ。そっちつまんなそうだね。かしこまりました。本年もよろしくお願いします。します。はい、失礼いたします。はい。散々外で待たしておいて風邪ひかないでねっていうのもひどい話です。まあね、そうですね。さあ、次、はい、行きましょうよ。はい、次ね、さっき、はい、繋がってない人なんですよ。実は、あ、一回かけて、お店に言う子なんですけど、はい、お店の子。合ってるんじゃないかな。え、わかんないです。また女の子です。現地人は何ですか。
いや、お店で会ったことのある子ってさ、源氏名かなと思って。お店で源氏名だいぶアルコール回ってますね。タンタンって、タンタン。タンタン。フェードバルの。ああ、じゃああると思います。でもお店に。はい。あ、そうか、そう。ここでのお店っていうのはそういうことなんですね。そうそう、じゃあ、説明が足りないんで。あ、会ったのはここでしょうね。じゃあ今、はい、六本木で働いてるんですよ。ああ、そうなんですか。そう。へえ。今日、六本木でお掃除が終わったお店の、はい、イタリアレストランなんですけども、一緒にやってる最中なんですよ。あ、それはでもタイミングによっちゃ出づらいかもしれない。でも、伝わんないんじゃないかなと思って、ダメなら電話するんだけど、みたいな。ああ、そうなんですね。電話してみましょうか。約束はしてるんですか。してるんですけど、伝わらないっていう。じゃあ、我々は、これは誰だ、エグザイルかい、エグザイルでも黙って見ときますか、NHK の。NHK ね。はい。三代目ですね。あ、ジェイソウルブラザーズ。レコーダーを取った。ああ、お詳しいですね。はい。変な眼鏡かけてますね。本当ですか。今はこれはファッション界ではもう流行中。本当ですか。今年流行ると。本当、戦時が笑われるんでそんなことおっしゃらないでください。本当に。すみません。さあ、出るかな、タンタン。もしもし。もしもし、どうも。あ、どうも。タンタン。はい。スカイプさっき繋げたのが伝わんなかったんだよ。スカイプですか。そうそうそう。え、本当ですか、うん、え、どうしよう、私もう一回自分からかけた方がいいですかね。やってみる。で、画像出たらいいでしょ。 あ、そっか、でも私、山田さんのスカイプわからないのか。こっちから見たいよ。こっちから見るのがスカイプ出てくる。はい、わかりました。このやり取りは裏でディレクターがやることですよ。はい。はい、わかりました。お願いします。はい。意味が分かる。社長だけいいです。もうまさにでもなんか新年会なのか打ち上げなのかっていう感じですね。いや、盛り上がる時間帯ですよ、これは。25時終了ってましたよ、向こうも。ん ?25 時。打ち上げはね。ああ、でもまあ、押しちゃったりするでしょうしね。こっちも押してますよ。そうですね。かけてきてくれる感じなんですか、向こうの。いや、今かけるところ、こっちから。かけてるんですね。あと、何十人ぐらい残ってるんですか。あと30人ぐらいですか。30人ぐらいですか。インドもいる。あ、本当ですか。オーストラリアもいるんですけど。ああ、そうですか。まあ、そう。あ、結構そう、いらっしゃるんですね。うん、なるほど。やっぱ大久保君切るしかないですね、こうなってくるとね。いらない、一番いらないところですね。大久保君はいらないですよね。多分見てますね。大久保君はいらないですよ。いらない子ですね。うん、へえ。出ないですね。まあまあまあ。ダメかな。そのまま電話しておいた方が良かった。再配ミス。じゃあダメね。うん。え？いや、電話するもう一回。はい。うん。いや、多分、ね、映像見たかったって言ってたんですよ。ああ、向こうのね。とか。ああ、なるほどなるほど。いつもタンタンの顔見てるらしいんですよ、店の方。あ、そうなの。もしもし。タンタンが出ないの？え、出ないですか？あれ、なんでだろう。はい、わかりました。あ、まだ放送始まってます。始まってるの、本番の方が。え、本当ですか。ちょっと待ってください、どうしよう。どうしようじゃない、本番の方が。え、ボンバーさんとかも放送終わったんですか。誰ボンバーさん。ボンバーまずこれから。え、どうしよう、私何言えばいいんだろう。どうしよう。どうしよう、どうしよう。はい。今ノックです。ノックってどこのノック。六本木のノック、口のボナイタリアでみんなで忘年会やってます。忘年会早くない。そうなんですよ。忘年会早くない。新年会も探してるんですか。いや、いい、流してくれていい、うん、俺が悪かったよ。大丈夫ですか。大丈夫ではない。なんで。誰かわかるの。誰かわかる。え、誰かわかる。すごいね、旦那の浮気現場目撃したみたいな雰囲気になってんじゃん。そんなことじゃないでしょ。タンタン。タンタン大丈夫。タンタン大丈夫じゃないです。泡吹いて倒れてんじゃない。タンタン聞きました。はい。これはしょうがないです。これはしょうがないですね。これはタンタンのあれです。はい、タンタン。次は、はい。すいません、インド行ってもらってもいいですかね。飛ばしちゃいますか。え、ちょっとまず一旦。はい。うん。
インド、そう、やっぱあれですか、休みだから海外旅行とかで行かれてるっていうところですか。私ですか。じゃあインド、いや私はどうしよう。これを一体何だと思ってやってるんですか。海外ですかここ。足立区に怒られますよ、それは。まともに相手しない。いやいや、でも紹介、紹介で。え、でもほら、行ってるわけですよね。そう。あ、かの、あの、その、今出る人ですよね。はい。は、あの、結婚されてるんですもん。あ、じゃあもう、旅行とかじゃなくて。ご主人がインドの方で。そうです。へぇ。日本語学校やってるんですよ。あ、インドで。へぇ、すごいですね。すごい優しい旦那さんなんです。あ、そうなんですか。で、今日旦那さんのご実家に行ってらっしゃるということで。はい、電波がね、いまいち良くないところなんですよ。あ、まあ、写真状況が。ああ、なるほどね。はいはい、まあ、繋がるかどうかってところです。日の出と日の入りが同じ場所で見られるっていう、なんかこう聖地らしいんですか。すごい禅問答みたいなことですね。はい、すごいらしいですよ。綺麗で。ああ、同じ場所で見れるってことですね。はい、なるほど、なるほど。どうですか。タンタンマジックか出ないのか。メールとか紹介します。タンタンなんか。タンタン。タンタン。タンタンちゃうよ。かかってきちゃった。かかってきちゃった。タンタンもういいよ。タンタン映像ないよ、映像。あ、映像ないですか。ちょっと待ってください。お、あ、声が。来た。声が聞こえてる。タンタン今インドにいるの？いや、わかんないですよ。意味がわからない。あ、来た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 。タンタン、来たよ。映ったよ。どうも。映ってます。ちゃん、戦時で来ました。どうも。え、生放送、生放送。え、まず聞こえない。ちょっと、いや、ちょっと待ってください。裏行けない。ちょっと待って、聞こえないんだけど。タンタン、タンタン、タンタン。あれ、タンタン。あ、見えますか。見えてる、見えてるよ。見えてるよ、タンタン。今の自分の状況をよく分かんないですね。ちょっとスマホに向かって少し話してたよ。生放送ですか。生放送だよ、もちろん。収録なわけない。え、もう映ってます。どうしよう。映ってるよ。すいません、ちょっと今チャニクってます。すいません。映ってるよ。お、今、あ、何をやってんだよ。あの料理長がいます。料理長、はい、料理長。大丈夫です、僕大丈夫。いや、寮長、寮長、ちょっと挨拶を。タンタンを、僕声だけで、明けましておめでとうございます。どうもおめでとうございます。どうですか、タンタンはどうですか、働きぶりとかは。いやいや、もうよく頑張ってくれてますよ。あら、そうなんですね。クロスで活躍してるみたいです。ねえ、もう本当にタンタン頑張ってるね。この子ちょっと酔っ払ってるかもしれない。ああ、いやいや、普段からそうです。あ、そういう感じ。確かに。あの、お店の雰囲気見せたいっていうのに、そう。あの、タンタン、せっかく映られたの。お店の雰囲気を見せたいんじゃなかったの？あ、雰囲気。ちょっと今行きますよ。そうそうそう。あ、よかったです。OK って聞きます。あ、本当に？あ、ちょっと待ってください。イヤホンかけておいたの。いや、大丈夫じゃん。聞こえなくて。もうその辺ほら事前にそのオッケーかどうかみたいなの。はい、ちょっと今あのお店の方行きますね。そう。ちなみに今は何の場所だったんですか。え、映ってます、ちゃんと。綺麗。今みんなで、あのみんなで、あの厨房でみんなキッチンで料理作って、キッチンで料理作って、はい、みんなで食べてます。こんな感じです。お、六本木の名店ノックさんです。生放送映ってます。よっ、タンタン、クロスってやって、クロスってタンタン。センジでクロス、みんなでクロスしてください。はい、センジでクロス。お、ありがとうございます。どうもー。あれですか、スーパーフリーの皆さん。違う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 、和田さんはいらっしゃらないですか。タンタン、はい、ありがとうね。タンタン、ありがとうね。すいません、こちらこそありがとうございます。タンタン、あのイベントやるんだよね、こっちでもね。2月14日、はい、2月14日、はい、あのバレンタインデーで、今放送やってる7階の1階のフェードバルで2度目ま、はい、あの1階のフェードバルで、はい、私がバレンタインデーにちなんで愛情たっぷりな料理、ハートがいっぱいかな、いい、ね、料理いっぱい出すのでお楽しみにしてください、はい、お待ちしてます。たったどうも、ありがとうね、はい、楽しんでね。ありがとうございます。このタンタンのくだりで10分は押したよ。タンタン、ありがとうね。今年もよろしく。ありがとうございました。どうも、ありがとうございました。
電話切るたびに何しとり鬱陶しいあいつ何今のっつって絶対俺文句言われてますんで、ね、多分まあいいけどさあ行きましょうか。はい、はい、じゃあ次はインドですね。じゃあインド行こう。インド16番ですね。はい、はい、さあインド、インドねえ、やっぱ海外につなぐってなるとやっぱそれなりにちょっとやっぱハードルも高くなるんですね。やっぱ音声もちょっと不安定になったりとか。そうですね、場所によってですねやっぱりね。ああまあまあ都市部とかだったらそんなに問題ない。青森、あの日本でもほら西村みたいにこう電波が遠いとこもあれば。ああ、ね、でも青森って電波届くとこあるんですか、そもそも。あまりないけどね。あっこんばんは。あれ、こんばんは。どうも、どうも明けましておめでとうございます。もしもし、どうも、あ、くまさん、ハッピーニューイヤー。どうも、くまさん、どうも、くまさん。はい。あら、かわいい。はい。今、はい、おめでとうございます。自己紹介してもらってもいいですか？はい、バランバラン。はい。あ、今、お母さんも来ました。お母さんも来ました。はい、お母さん、あ、お母さんどうも、はじめまして、はじめまして、どうもハッピーニューイヤー、ナマステ。清水優子と言います。はいはい、で、あの私たちの子供太郎と、はい、太郎ちゃんのセンデルクマール、はい、お子さん、お母さんです。あ、お父さん、お母さん。そう、タロちゃん、タロちゃんですかね。タロちゃんだけですよね。はい。シミ、シミ。青のボーダーの人は、はい、ご主人なんじゃないですか。あ、主人ですよね。びっくりした。え、クマさん、はい。あ、なんですよ、あの、岩手県出身なんですよ。奥様ね、シミさん、そうなんです。え、ご結婚でインドってことですか。あの、暑い南インドにおります。え、南インド、インドもやっぱり場所によって違うんだ。あの普段はあのチェンナイというところにいるんですが、はい、今あのインドの最南端に来ています、はい、海が近いんですか。え、海が近いんですか。ちょうどですね、あのインドってあの三角形になっている、はいはい、一番、はい、あの先端のところなんですけど、そうなんだ。ベンガル湾とインド洋とアラビア海が3つの海が交わるインドでも有名な聖地なんです。うわー、羨ましい。あの主人の実家が名前なんですね。あ、はい、そうなんですね。なんかご実家結構でかそうですけど、何 LDK ですか。ファミリーだってサイズです。ファミリーハウ、でかそうですね。ここ1階と2階があって、部屋が12個あるんです。12LDK、すごい。あのこちら 12K だって面白いですよね。 LD ない。まあいいですね。は広い家が多いです。広い。だって家の中にだってあの船のね、あのハンドル飾ってるなんてね。あっても、いろいろ写真、家族の写真とかいろいろあるんですけど、はい。だって金持ちか横山やすし邸しかないでしょ。まああと松方弘樹邸とかもありそうですけど。すごいわ、いい ご実家だこれ。今年はあれですか、何か日本に来る予定はあるんですか。はい、多分あの5月ぐらいになるかと思いますけど、行く、計画を立てています。その時はまたぜひ寄ってくださいね。ありがとうございます。インドの美味しい味噌持ってきてください。味噌、インドの美味しい味噌。あ、味噌はないんですけど、なんでしょうね。マサ、スパイスはたくさんあります。あ、スパイス、あ、いいですね。プエドバルデ。あ、じゃあプエドバルデインド祭り。そうですね。あ、何でもフェードバルで祭りやろうって、ね、インド祭りを、はい、いや、いいですね。ぜひお待ちしてますので、はい、なんかあと告知とかありますか。お知らせとかありますか。お知らせとか学校のお知らせは、あの
私たちあの、クエドバルの方でもちょっとご紹介していただいたことがあるんですけど、あの南インドにちょっとぜひ遊びに来てっていうか、あの来ていろんな体験をするっていうツアーをやっておりますので、もしあの興味のある方はぜひ私たちの方に連絡をいただければと思います。もしあのありました、番組の方とかでもしあのお問い合わせありましたら、私たちの方から、はい、お知らせしますので、どうかよろしくお願いいたします。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、またよろしくお願いします。お待ちしています。どうも。くまさん、じゃあまた。はい、また。はい、どうも。ありがとうございました。どうも。はい。いや、もうこんだけよくいっぱい電話しますね、2時間番組で。まだまだです。まだまだ。あと6人予定まだ6人いますから、ね、ちょっと押しますか、1時必ず超えますからね、はい、最後の方は必ず行きますから、寝ずに待っててください、いいですか、番組で1時必ず超えますよっていう野球以外でありえるんですよこれ時間通りに延長戦、延長戦、タンタンで10分押しましたから今、あ、そうですか、タンタンがちょっと思わないですよね、野球と愛は地球を救うぐらいしか聞いたことないですけどじゃあ、はい、どこに行きますか、私の行きますか、じゃあ私行きましょうか、じゃあ私が電話する、あ、はい、はい、さあ次、ね、どちらでしょうか、日本にします、うん、でもやっぱりインドとかやっぱちょっと雰囲気違うから映像見てると楽しいですね、うん、なんかやっぱその映り込むあれこれがやっぱ違いますもんね、うん、絵とかもね、やっぱインドのイメージをちゃんとこうそこで感じさせるというか、3代目ですね、いいですか、さ、じゃあ黙ってていいですか、3代目見たいんで、もしもし、早い、さすが、はい、明けましておめでとうございます、おめでとうございます、おめでとうございます、どなたでしょう、どなたでしょう、はい、自己紹介お願いします、阿部力と申します、株式会社キャンで働かせていただいておりますあともう一人いるじゃないですか、もう一人、はい、もう一人います。どなたですか、はい、今、正直今4人いるんですけどもね。4人、はい、はい。誰、奥様と、あとは、僕をキャンに紹介してくださった先生と一緒におります。はい。あ、いるの、今一緒にいます。あら、どうも、お久しぶりです。はい、お久しぶりです。はい。え、人変わりましたよ。え、声同じよ、声。いや、まだ変わってないですけどもね、はい、こういうことですね、ちょっとね、まあまあ、分かってましたけどね、なんかね、幸せボケだって言われてるよ、なんか、そうですね、いや、言われてもしょうがないかなと思います、それぐらい幸せでございますどちらに行ってらっしゃるんですか、今どこ、うるさくないですか、ここちょっと音楽がガンガンかかってるんですよ、全然静かで大丈夫、はい、全然盛り上がってないですよ、そっち NHK はね、AKB が出てるみたいなあ、ほんとそちらは違うのかな、そちらの NHK は今そちら どういった場所なんですか、今はですね、はい、まあ、沖縄の米軍基地の近くにある、はい、レストランです、何市ですか、はい、だから周りはですね、ほとんど外国人の方ばっかり、あ、特にこのタイミングとかだと ね、やっぱレストランなんか外国の方多いでしょうし、え、何市ですか、はい、さっきが同じ質問を繰り返して申し訳ないですけど何市に、その那覇なのか、そうですよ、ね、宜野湾なのか、はたまたチャタンの方にいるのかっていうね、多分チャタンですよ、チャタンで、チャタンなんですか、はい、今確認中、パリ食ってます、私そんな難しい質問してないと思うんですけどまさか北千住、まあ、どうですか、まあ一回沖縄ってことでいいですかね、はい、そうですね、沖縄どうですか、あったかいですか、沖縄はだいたい20度ぐらいですね、うわやっぱ違うわ、なので半袖だとちょっと寒いんですけど、あ、まあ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 ね、シャツ1枚着てちょうどいいぐらいですね、 あれ阿部さんいつ戻ってくるの、2日の夜に帰ります、うーん、はい、でそちらのプエドバルが2日と3日空いてるってことなんで、ちょっと顔出そうかなと、なるほど、あれ沖縄のご飯とか結構食べられました、
いや、かなり食べますよ。もう、お腹苦しいところに次の料理入れるんで。それはだから注文の仕方が悪かっただけじゃないですか。そんな聞かない。確かに。うん。それ、例えばこんなの食べたっていう、まあ、結構変わったもの多いじゃないですか、沖縄って。そうですね。その中でも。いや、もう沖縄とはって言われるものは、多分全部もう食べたと。あー。おみそば食べて、あとは豚の角煮食べて、はいはい、ラフテーね、うん、あと海ぶどうとか、うん、あとグルカンとかっていう沖縄のお魚とか、グルカンね、はいはいはい、はい、もう全部食べました。珍しいのは特に食べてない感じ、はい、珍しいものは特に食べてないですか？これは初めてだったので。あ、珍しいものはちょっと食べてないです、ね、食べんかい。今ある程度網羅したんで、明日からちょっと珍しいもの探しで。あ、でもね、ちょっと変わったものもね、はい、上村社長なんかこうおすすめとかないですか、はい、沖縄でこういう珍しいからちょっと食べてみなみたいな、あんまないですか？アルコール頭なんかでも顔あのなんだっけ、パパイヤ、パパイヤとかね、パパイヤイリチーとかね、あります。パパイヤもでも美味しかったし、パパイヤ今日の朝食べましたよ。あ、本当ですか？あれなんか例えば明日ってどっか行くご予定ってあるんですか？明日は、はい、あの新春なんで、新春ダイビングをします。はい、この前昨日カヤックだっけ、カヤックは昨日、あ、昨日カヤックですね。昨日ちょうど晴れたんで、あ、よかったです。今日はずっと一日曇ったり雨降ったりしてたんで、あ、そう、今日はあの美ら海水族館院内を室内を楽しんだ。でもこの時期過ごしやすいもんね、気候もね。そうですね、そうなんですよ。ただ曇りとか雨が多いんで。下手な話しか出てこないですね、沖縄は。メディア向きの話一切ないじゃないですか。奥さん、いない、奥さん。はい、変わります。はい。おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。いいじゃないですか。安倍夫人です。酔ってるな。酔ってますね。夫人覚えてますか、はい、はい、去年の新春の番組で、はい、告知したの覚えてます？自分で、あ、覚えてます、はい、覚えてますよ。生放送中に、はい、私付き合ってるんですってこう言い出したんです。婚約しました、婚約しましたと。覚えてますよ、しっかり。CM でね、ありがとうございます。もう重大発表。もう全世界に向けて発信しました。本当ですね、世界の身にもなってくださいよ。聞く方の身にもなってくださいよ。うん、同じこと言ってんだよ、今それ。待ってますよ。楽しんできてくださいね。はーい、気をつけて。はい、ありがとうございます。青木先生はいいですか？青木先生、はい、ちょっと待ってください。知らない人がどこまで出てきますね。青木先生は何の先生なんですか？歯医者さんです。そうなんですか、へぇ、本当ですか、マッチョ必要ないですよね、歯医者。もしもし、どうも先生、ご無沙汰しております。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。お願いします。格闘技の大会でこの前勝ったんです。優勝したんで、格闘技何でおやりになったんですか？この間パワーリフティングの大会で、はい、沖縄県で優勝しちゃいました。本当にマッチョ。いえいえいえ、こちら茶壇は盛り上がっております。さすが、やっと茶壇にいることが判明しました。やっぱり茶壇でしたね。そうですね。はい。はいはいはい。そうですね。いやいや、とんでもないです。今、安倍君と盛り上がっていました。青木先生、行年ですが、確定申告どうしようかなと思って。はい。あ、ですね。生放送で申告ですか？確定申告。メッセージでもいただければ。あ、わかりました。よろしくお願いいたします。はい。ちょっとじゃあ、安倍君に変わります。もう切っていいよ。はい。いや、なんでもない、なんでもないです。楽しんで帰ってきてね。はい、ありがとうございます。はい、番組も頑張ってください。変わった意味なかった。はい、応援してます。あ、なんだこれ、 LINE？ なんだ LINE？ LINE 電話ですよね、これ。しびれ切らして誰かかけてきちゃったかな。いや、これで森吉郎とかかかってくれたら嬉しいんだけどな。え、これは何すか？突然？いや、こっちからかけた。あ、かけてんだ。で、出ないんだ。放送見てこれ出るの嫌だなと思ったのかもしれない。出ない。じゃあまた
後でかけてみるなりっていう感じ、ね、ちょっと一回タイミング的にはねまだ寝る時間じゃないですもんね、はい、明日早くなければね。でも世の中的には明日仕事の人もいるわけですもんね。そうですね、そうですよね。いやいいよ、みんな思いましたけど確かに。もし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 、あ、今もしもしもしスカイプつなげても大丈夫ですか？大丈夫です。じゃあ切ります。はい、切るんかい。はい。もしもし、はい、え、誰ですか？あ、マジで、どうも明けましておめでとうございます。おめでとうございます。明けましておめでとうございます。半田さん、半田さん、半田です。今日お世話になりました。さっきはありがとうございました。木曽さん中です。半田さん、半田さんの試合賞味ちょっと MC 手こずりました。あれでれれ、電波があれかな。あ、よかったです。大丈夫です。はい、あれれれ、これこれ、この試合のね、さっきですか、はい、そうです、 MC というかリングリポーターみたいなの僕やってたんですよ。ありがとうございました。いやいや、久々にお会いできて嬉しかったですわ。本当ですか？いや本当ですよ。だから覚えてないと思ってました、前にそのラジオで一緒だったの。とんでもないです、とんでもないです。でも、はい、なんかバナナボーイで出てほしかったです。いや勘弁してくださいよ。汚れまっしぐらじゃないですか、そうなると。え、これもう番組中なんですか？これ生で流れてますよ今。あ、そうなんですね。なんだなんだなんだ。え、半田さん、ね、今は何やってるんですか？私はあのさっきまで新木場ファーストリングにいたんですけど。あ、それ僕もいたんで分かってますね。はい、あ、そこかな、はい、あの今新宿三丁目にある、はい、あの猪木酒場にいます。アントニオ猪木酒場さん。はい、なんか面白い人来てます？ですね、面白い人あんまいないですね。いや、俺の質問も悪かったですね、確かに。うん、結構にぎわってます、猪木酒場。あのカウントダウンをやっていて、ね、あの小猪木さんですとか。あ、本当だ、面白いやついないですね。あと長州小力さんですとか。小力くんとかも来てるんですね。はい、でもイベントで来てるんですか、その西口のメンバーは。そうですね、西口の皆さんはここであの試合とかイベントがあって、私はお客さんとして。はい、なるほど。あのさっきまであのほらバナナボーイと一緒に交わったあの、はい、福山莉子ちゃんが、はいはいはい、あのご出演するっていうことでね。あ、莉子ちゃんケツカチでまだ仕事するんですか？そうですよ、それでそれ見に来たんですよ。私ね、莉子ちゃんと付き合ってんですよ。あ、いいですね、ぜひ私も一席加われたですね、そこは。どうですか、スリーピースで。あの、そっか、相手間違えたらそういう返しが来るんでしたね。すいません、忘れてました。はい、はい、それでも結構でございます。あ、はい。もうカウントダウン間に合ったんですか、新木場終わってから。あ、間に合いました、間に合いました。15分ぐらい前に着いて。あ、でもギリギリだ。はい、結構ね、楽しみましたよ。会場でね、やっぱ半田さんのファンが長蛇の列で、はい、でその写真撮ってとかね、そういうファンね、結構大変でしたね今日ね。いや本当ありがたいですよね。ほんまですよね。あ、もう来年もいっぱい濡らして頑張ります。うわ、ありがたいですね。あ、拍手だ拍手だ、ありがとう。いや本当ね、あの、はい、ここまで電話出た方にね、このやり取りを聞かしたい、はい、これがプロのやり取りですよ。感謝します。でも結構電話出てくれるもんなんですね、皆さん。あ、はい、世界のメディアで一番敷居が低いのがこの放送局ですので、すべてにお答えするみたいですよ。いやいや、びっくりしました、あのディレクターさんからなんか12時ジャストから1時ぐらいの間に電話しますよ、はい、アバウトな感じ。一番ね、楽しい時間帯やのにね、はい、僕何がショックて、そのディレクターさんと井上さんが LINE でやり取りをしてるという事実を知ったことがショックですよ。あんなちんちくりに連絡先渡していいんですか？あ、そうですかね、まあいいんじゃないですか。本当ですか？セキュリティもうちょっと考えた方がいいですよ。あ、気をつけます、ありがとうございます。はい、まあ余計なお世話ですけどね、私もね。いいですね、楽しそうで。いや、盛り上がってますよ、こちらも。あるんですね。いや、でも
あ、そうなんですね。いや、ぜひ僕もご一緒させてくださいよ、はい、この番組。あ、ぜひぜひ、ありがとうございます。アレクサンダー大塚ばっかり招いてるでしょ、番組で。あのね、アレクさんは突然来るんですよ。 あの人合法のストーカーですから、気をつけてください。はい、はい、まあ、ただあの制服盗んだりとかしないんで、そこだけ安心してください。タイムリーですね。うん、そこだけあの別に家行ってもゴミ袋がいっぱいあるとかそういうことはないんで、はい、そこだけ安心していただければ。はい、わかりました。なんかお楽しみとかあんまね、お時間いただいちゃうのもあるんです。なんか安心できるんで、いやいやいや、ね、来年もよろしくお願い。あ、来年じゃない、今年かも。今年ですね。ちょっと待って、収録バレちゃうでしょ、はい、そんなん言ったら。今年もよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、あ、やっとプロの人絡めた。安心しましたよ、なんか、ね、いや今日もね、結構さっきの試合を、は要はリングサイドリポーターみたいにやって、まあ大変なんですよ本当に。でもね、その半田さんがちゃんと返してくれたので、結構笑いで終われて、いや、やっぱりね、やっぱ C ウェーブで番組やってる人は違いますね、ここはね。さすが、さすが。いや、一概にそうは言えませんね、やっぱね。ここまでのラインナップ見ると。ここまでの。いやー、すごいです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあ、そろそろもう一回いきますか、じゃあ。はい。はい。タンタンですか？タンタンもいいですよ。タンタンもいいですよ。タンタン、また酔ってると思います、また。タンタン、もうより酔ってると思います。はい。さあ、次どなたでしょうか。今度は仙台、いきますか。はい。まだ結構、あります。まだあります。まだオーストラリアまでたどり着かないですね。本当ですか。なんかもうヒッチハイクするみたいな感じ。あと5人。で、大久保くん切って4人って感じです。はい。そう。なので実質4組です。うん、まあ、大久保くん切ってっていうくだりをオンで言うのはどうかと思いますから、放送でね。ただの大学生でしょ、言ってみれば。ただの学生ね、そんな。うん、まあね。いや、確かに超有名人ですから。あ、大久保くんですか。うん、さあ、繋がりそうですか。呼び出しですね。ああ、一応ね、かかるはかかるんですね。今日初めて出ない人が。あ、来た。でも。なに。もしもーし。もしもし、どうもー、こんばんは。すいません、遅くなりました。とんでもないです。すいません、自己紹介お願いします。はい。自己紹介お願いします。ありがとうございます。いや、礼を言われる思いない。八谷勝利と申します。八谷くんですね、どうも、はい、あ、よろしくお願いします。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。今どこにいるんですか。今はちょっと、仙台の八幡神社っていうとこですね。あ、こういうちょっと綺麗な感じで。あ、本当だ、結構大きいですね。みんな人がいっぱいいらっしゃいます。さっきあの社長いましたよね。社長はそうですね、さっきあの忘年会で。社長もいないんですか。社長はもう、プライベートにプライベートゾーンに行きました、ね。あれ、明日も仕事。明日休みです。あ、よかったですね。何の社長ですか。何の社長ですか。飲食店。あ、お店、はい、なんてお店でしたっけ。エルマルっていうお店ですね。エルマル、エルマル、はい、エルシロ、エルセコ、エルセコ、はい、あ、3店舗ある。そうですね。何のお店ですか。なんて言えばいいんですか、お店は。イタリア系。ジャンルはジャンル。メキシコ。ジャンルはですね、一応スペインバルっていうジャンルで。ああ、やっぱそっち、ラテン系ですね、エルだから。まあ一応看板なくやっておりますね。あの、さっきから出てる人は気になるんですけど、ちょっと自己紹介してもらってもよくないですか。自己紹介してもらってもいいですか。はい、彼氏ですか。あ、バリスタやってます、成沢です。どうも、はじめまして。はじめまして、おめでとうございます。明けましておめでとうございます。どこで、どこにいるんですか、店舗は。3つのうちの、はい、お店はどこにいるんですか。お店は、一番町の L? 南町通りらへんにあります。コーヒー、コーヒー入れてます。あ、コーヒー入れてます。お店の名前はシアンです。あ、L丸とかじゃないんですね。そうなんですよ。あ、全く違います、すいません。あ、そうなんです。あら、そんなません。もう行きますよ、仙台行ったら寄りますから。あ、ぜひぜひ来てください。あの、すごい美味しいコーヒー入れるので。あ、本当ですか。もう楽しみにしてます。はい、僕と同じ年で、あの、本当に素敵なコーヒー入れてるので。あら、ぜひ来てください。行きます、はい、行きます。もう一回、お店なんてお店ですか。お店の名前。もう
もう一軒。もう一軒でしょ。お店の名前、コーヒー屋さんの。シアンです。シアンね。シアンです。シアン。シアン。はい、シアン。大丈夫ですよ。見えて分かってますよ。髪の毛が映ってますよ。髪の毛が映ってますよ。大丈夫ですよ。聞こえてた。こっちの声が。八谷さん、またお店に行きますからね。あ、ぜひぜひよろしくお願いします。ね、なんか今年の抱負でも言ってください。はい。今年の抱負。今年の抱負はですね。本当に農業を始めるっていうのが今年の目標ですね。すごい料理上手なんですよ。はい、そうですね。若いのに。いや、本当に得意料理は。なんか、まあ、本当に今料理作ってるんですけど、食材の方をやっぱり作るとこからやりたいなって思ってるので。得意料理は何なの ?18 番は。得意料理ですか？なんで笑っちゃうの？得意料理は、アヒージョっすね。アヒージョっすね。スペインだからね。はい、なるほど、なるほど。また食べに行きますからね。あ、ぜひ食べに来てください。はい。今日はすみません。ありがとうございました。すみません。ありがとうございました。どうもー。どうもー。頑張ってください。はーい。あ、後ろにもまた違う人がいる。たくさん。あれもう一人いた。もうそれ以上増やさなくていい。たくさんいらっしゃいます。じゃあね。どうもー。ありがとうございました。今年もいい。ありがとうございます。さあ、あと？あと4名です。あと4名。奥僕の上で3名です。はい。ドキドキしてるよ、多分。次、オーストラリア行きますか。オーストラリアですね。ね、はい、オーストラリアどっち？あ、自分？じゃあ自分が電話します。海外はね、そう、今何時なのかとかもね、気になりますよね、場所によっては。オーストラリア時差1時間。1時間。あ、じゃあ、ちょうどカウントダウン。そうですね。あ、いいタイミングかもしれない。出ないかもしれないですね、場合によっちゃね。時間押してますかって言われちゃいました。あ、押してますかって？押してます。もしもし。もしもし。あれ？あれ？もしもし。寝ちゃった？もしもし。もしもし。寝ちゃった？小野安さんのテンションです、これ。生前の。ショート時間？わかんないか。わかるでしょ。言いたいことわかるでしょ。ショート？ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。なんかまずい感じです、なんか。え？かけちゃまずい。なんか怪しい人がいるみたいな。なんか怪しい感じ。あけましておめでとうございます。どうもおめでとうございます。おめでとうございます。自己紹介お願いします。えい、おめでとうですね。ドイツ語で学んだんですよ。ちょっと待ってください。ドイツ語では。ありがとうございます。フォーヘフォーちょっと言えない。もう全然見えない。あけましておめでとうございます。今か今かと待っていまして。そうだよね、ごめんね。こちらは夜中の、いや、とてもないです。夜中の3時なんですよ。さっき全然違うじゃないですか。今頃カウントダウンって感じで全然違うじゃないですか。そう、全然です。もうだからなんかしかもネット環境がそんなに強くないので、ユーストリームを見てても本当途切れ途切れで、何やってんだろう、なんかすごい楽しいことやってるんだろうなみたいな感じなんですよ。そうでもないですよ、本当に。いやだからすごいうずうずしてました。すいません、おさむ。木曽さんに、ああ、どうもどうも、あ、とでもないです。木曽さんに、はい、去年はお世話になりましたとお伝えをください。あ、分かってますよ。すいません、葛飾ね。今いますよ、ここに。今います。あ、本当ですか。それ何の映像見てるんですか今。今まさに私はスタジオで喋ってますよ今、はい、4人いらっしゃってすごい被り物とかしてすごい楽しそうだなっていうのは、その一番普通の動画っていうか、もう映像だけでちょっとあるんですけど、一番普通の被り物してるのが僕ですよ。もう己のなりわいを考えてもありえないぐらい私が一番地味ですから。何なんだこの人たちは。いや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 、すごいリレーが、はい、ボンバ今どこにいるの。楽しそうです。ボンバはですね、今はですね、ゴールドコーストから、オーストラリアのゴールドコーストから南に3時間ぐらい車を走らせた場所におりまして、はい、多分聞いたことがないような街の名前だと思うんですが、波がとても高いので、世界中のサーファーからはとても有名な場所なんですけども、旅行、なかなか日本では馴染みのない場所ですね。はい、で、本当にもうどこの家にいてもめちゃめちゃ海が近いっていう。なんで笑ってるんですか。いや、旅行で行ってんのかなと思って。旅行ですよね。あ、
旅行ですね。あの結婚、親友が結婚をしまして、その結婚相手がの出身者だったんですよ。オーストラリア人の。そうなんだ。でも式も一緒にやるって感じですか、このタイミングで。そうですね、式はそのめちゃめちゃ綺麗な、あの、秋夫さんにはメール送ったんですけど、メールというか、あのフェイクだけど、ビーチの、ね、あら電波がちょっと、でもすごいタイミングで結婚しますよね。その年末なのか年始なのか分かんないけど。でその結婚式、あ、でも友人の結婚式でそのまま残ってるんです、はい、でもあれですよ、ちょっとずるいですよね。その友人がその旅費とか出してたとしたら、それで便乗して旅行まで楽しんじゃうみたいな感じですよね。そうですね、うん、まあまあずる賢いっちゃずる賢いけど、うん、なんかこうピュアになんか祝福してる感じがあんましないですよね。バンバン切れた、切れちゃった、切れた、あ、切れたんだ、切れた、切れた、大丈夫、繋がったよ、すいません、つながりましたね。申し訳ないです。ボンバいつまでいるの？そっちに。これぐらいちょっと。あ、フォーフェスノーイエス。です。ボンバって言いたかったんです。フォーフェスノーイエスですって言いたかったんです。そう、言いたかったことがこっちに届いてない。ドイツ語のカップルになったんですけど。音声の都合で。聞いてます？ちょっと。ドイツ語のカップルに習ったんですけど、ドイツ語で、あ、ハッピーニューイヤーっていう意味なんです。そうです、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 はい、そうなんですっていう感じですごく満喫しております。あの日本とは多分全然気候が違うので、こっちは本当にもう幸せいっぱいですね。真逆ね、真逆ね。いや、こっち不幸せってことですか？そんなこと、そんなことはないんですけど。いや、まあそれでもね、自分で勝手にやってらっしゃることですからね。いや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 、すいません、なんかやらしい感じです。すいません、なんかもう本当に、はい、でもなんだろう、こういう機会がないと。あ、了解です、わかりました。あの来年もどうぞよろしくお願いいたします。お願いします、よろしくお願いします。すいません、あ、そうか、もう今年から、すいません、今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、また、とんでもないです。ありがとうございます。頑張ってください、この後の番組。アーカイブ楽しみにしています。ありがとうございます。はい。はい、あと3人ですよ。はい、どうでしょうか。メール来ているので、ちょっと読まさせていただきます。デニコさんからです。はい、ありがとうございます。皆さん、こんばんは。今年も、まあ、これ去年いただいてるんで、去年も楽しい放送ありがとうございました、うん、2015年は私には波乱の年でしたが、来年は今年は心穏やかな年にしたいです、うん、出演者の皆さん、番組を支えているスタッフの皆さん、ありがとうございます。そしてお疲れ様でした、うん、これからも CA 部を応援していきますということです。ありがとうございます。本当はちょっと時間が、ね、あれば、はい、こうお電話したかったんですよね、はい、うん、あとは、石川市の奈良市のさんからです、はい、北脇さんの電話ご出演聞きましたよと、出るかもと信じて見ていたので良かったですと。2日の日はもう画面に映りますからね、はい、映りますよ、楽しみもあれば。お昼12時からです、はいはい、あと玉の井の堀田さんからもいただいてます。どこだろうみたいな、はい、明けましておめでとうございます。昨年はいろいろと皆さん大変お世話になりましたということです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。そこにいるみたいじゃないですか。そんなことないですよ。錯覚です。以上です。はい、はい、ありがとうございます。どうも皆さん、あと3人だけど2人ですかね。いや、はい、いきますよ、うん、まずね、さあ次、今度は、はい、今年というか去年話題になった、はい、ね、ことないですね。もうつながっちゃって、勝手につながっちゃってます。もしもーし。もしもし、すいません、遅くなっちゃって。あ、どうも、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。画面出ますかね。綺麗です、やけに。あ、いや、一眼使ってますから、いつも仕事で使ってる。自分がお邪魔したときはすごい汚かったんですけど。そんなゲストが泊まって、綺麗にしました。僕が綺麗したんじゃないですか。めっちゃ綺麗になってるじゃないですか。あのルームシェアしてるので、僕以外の人が綺麗にしました。障子破れてる。破れてます。よくわかりましたね。この家 15DK なんですけど、さっきのインドの清水さん超えましたね。そうですね。釜石君、ちょっと自己紹介を簡単にしてください。はじめまして。はい、富山県氷見市地域おこし協力隊の釜石と申します。みんな東北の人ばっかりなんで、名前釜石っていうと東北の人だってバレますけど、まあ今年大学卒業して、
こっちで地域おこし協力隊やってます。普段は映像の作家をやってます。そんなとこですかね。やっぱりあれだね、今日、ほら、画面がね、映像を専門にやってるので、うん、カチッとしてますよね。みんなの他の方々は大体ドアップになるがこうあるじゃないですか。あ、そうですね、きっちりしてますもんね。このストーブの位置すらなんか意味があるのかな。そうそうそう。ちょっと右側の置いてるやつとかなんかこう、なんかこう微妙になんか、そう、反対反対、左側の。ブドウ糖です。ブドウ糖、はい、今頭使う仕事してるのでブドウ糖を食べながら年越ししてます、ね、これは。これ全部振りとして用意してるのでいじらずに言った方がいいですけど、思うつぼですよ、これいじっちゃうと。さ、触らない方がいいですよね、ちょっとね。全部計算。ありがとうございます。どうですか、その氷見っていうのは、場所は。いや、今年暖冬で雪全然降んなくてですね、いやもうスキー行きたくてしょうがなかったんですけど、全然行けないですよ。あら、普段は行けるんですね、じゃあ。お、映像が、なんだこれは。これがね、海越しの立山連峰っていう、あ、かすかに見えるね、電気消せばいいかな、ちょっと待ってね、電気を消せば、おー、かすかに見えるね。はい、これはもう世界でもここぐらいでしか、氷見ぐらいでしか見れないんじゃないかなっていう風景ですね。でも富山県は全然晴れないので、さっきみたいな風景が見えるのはまあもうほとんどないですね。僕でも狙いに行ってもあんま撮れないです。氷見市って本当に行った時に、はい、市役所の方が遅くまで残業してるんですよ。びっくりしちゃって。それがまず一番何をおやりになってるんですか、その残業は。残業何やってんの。残業はまあ、あれですよね、助成金もらったりとか、そういう感じだと思いますよ、リアルな。すごいんですよ、地方創生元年なので、まあ、忙しいんじゃないですか、地方公務員はみんな。東京の区役所の方は暇かもしれないですけど。ちょいちょいどこ吐きますね。ちょっとこの家に今一人なので、もういくらでも行ってやろうと。ちなみにこのうち、はい、開かずの間がある。開かずの間、ああ、いや、そう封印がしてあるところがある。今ちょっと一旦開けてきてください。それそれリポート。あ、それいいな。うん、ドキュメント。ちょっとそれ映して、まずいもの映んだよね。いや、映ると思うんでやめた方がいいです。そうですね。まあ、そこなんとかできませんからね。これ障子開けるとすごい汚い部屋映るってないよね、多分ね。いや、そんなことないですよ。お、靴下夏用だよね、それ。バレた。夏用、それ。このね、この大きさの部屋が、この大きさの部屋が、こっちとこっちと後ろに4つドーンとあって、まあここで40人50人ぐらいのパーティーぐらいだったらまあできる。なんかね、ジブリの森みたいなところであるの。ね、すごいでかいよ。なんかシェアハウス、これ何年間空いてたんでしたっけ、このうち。これでも2、3年空いてたっていう話を伺いましたね。で、僕らが入って、まあ家としての機能を取り戻したね。え、そうですよね。どうですか、今年は。そっちに氷見に行きまして、どんな感じですか。今年はなんかいろんなこと。去年ね。あ、去年か。いろんなことやらせてもらって、まあ、子どもたちと一緒に映像を作る教室っていうのを週に2回ぐらい、今まで30回ぐらいやりましたね。そういうのとか、まあ、普通に映像を何本も制作したりとか。で、あと今年そろそろ成人式なんですけど、氷見市の成人式でちょっとプロジェクションマッピング、映像演出の方をちょっとやろうかなと思ってます。釜石市、アダバン CM のそろそろ時期なんだけど戻ってこないの。いつですか。ちなみに16、17東京行くんですよ。あ、本当？イベントがあって。1月？ 1 月です。あ、じゃあちょっとそのあたりでちょっと調整を。それだから番組でやる話じゃないですか、それ。番組でする話じゃないと思う。スタジオにいる我々ですらどう受け止めていいか分かんない話ですよ。視聴者のこと考えたらもう本当心が痛みますよ。待ってますか、今。連絡ですよね。業務連絡を。ね、業務連絡。ぜひぜひ。亀石君、じゃあまた待ってますね。はい、またよろしくお願いします。はい、なんかどうある、いうこと、告知ある、告知ですか。16、17日に東京ビッグサイトで総務省ジョインが主催するイベント、地域おこし協力隊の全国フェアの方で富山県氷見市のブースを僕らも出しますんで、映像とか持って行ったりとか、僕以外の協力隊の人とかもいると思うので、移住考えてる方はぜひ
ビッグサイトまで、はい、いいかもね、確かにね。じゃあね、またね、あの行きますから、そういうのも、はい、どうもありがとうございました。どうも。さあ関さん、はい、どうしますか。もう最後の方でいいんじゃないですか。時間押してますから。本当ですか。待ってると思いますから。じゃあ予定通り、まあ、あの熱海に行っちゃいますかね。うん、熱海、熱海、まあ、多分なんかの電波障害があるみたいなんですけど、うん、熱海電波障害あります。熱海電波障害が、はいはい、今ちょっとここでニュース速報がさっき出てた、はい、地震が、うん、地震が熱海の方で、本当岡山って岡山、そうそう、もう温泉、温泉中温泉が爆発してるらしいですよ今、はい、熱海では。あ、そうなんですか。はい、いや嘘ですよ。で、あの震源は岡山なんですけど、なんか出てますよ、なんか。こんにちは、こんばんは、こんばんは、こんばんは、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。あれ大久保君画像映ってないよ、なんか画像で映像が。静止画が。失礼しました。そう、すみません。あの、すみません。横だと横に今度は。あ、縦にします。はい。失礼しました。大久保でございます。明けましておめでとうございます。どうも明けましておめでとうございます。すみません。はい。あの、かけていただいて本当にありがとうございます。いや、かけるなっつってんだけど、かけちゃうんだ。しょうがないです。画像って言ったのに、こっちは。この腹黒い感じがね。いや、何をおっしゃいます。すみません、あのタンタンさんみたいにあの強いことできなくて、できないですけど。昨年は本当にお世話になりました。はい、お世話になりまして、ありがとうございます。まあ、あの卒業なんですよ、実は。そんな年ですか。今年で、そうなんです、はい、卒業で、はい。もう決まったんだもんね、就職先も。あ、はい、あの4月から、はい。働くのちゃんと。会社も決まりました。はい、あのちゃんと社会人をやらせていただきます。え、場所はどちらの方で働くんですか。はい、あ、はい、あの裏切り者のようで申し訳ないんですけれども、あの六本木裏切り者、裏切り者。実はあれなんですよ、大久保君って、はい、足立区の人と思うじゃないですか。足立区に住んでなかったんです、実は。住んでもなかったんですか。すみません、葛飾に、はい、しばらくは住んでいて。裏切り者。すみません、今すぐ足立区から出てけ。足立区民。つい先日北区にあの引っ越しをさせていただきました。最悪やん。投げたボールを取る気がないっていう。足立区に引っ越そうと思っております。はい、もはやどうでもいいよそんな話。申し訳ございません。あの足立経済新聞のデスクをずっとやってもらってたんですけども、はいはい、もう卒業ということで、はい、もう一回インタビューみたいなのしてもらう、はい、ちょうどまたグレーな時期で解散決まってるけど、あでもまだちょっとオフィシャルでは言えない時期に、はいはい、そうで、はい、何とも言えないところで何とも言えない受け答えをね、はい、したね。いやもうありがとうございます。ちょっとまた事務的な話をさせてくださいこの後。はい、いやお断りする。事務的な話は何。事務的な話は、はい、何ですか。ちょっと木曽さんにご協力いただいたこと、結構あのちょっと掲載が長引いていたので、はい、そのことをちょっとあの改めてまた、うん、はい、うん、あ、やっぱり言うべきじゃなかった今ね。基本的にこの番組言うべきじゃないこと堂々と言う番組だから、これ2時間以上通して、はいはい、申し訳ございません。いや謝ることじゃないですよ。何でも謝れば丸く収まると思う。大きな間違いだ。世の中そんな甘くないぞ本当に。すみません。すいませんに変えてきましたね。電話待たされた、はい、飛んだり蹴ったり。どう、社会人になっての抱負とかなんかありますか、はい、これからの、うん、抱負ですね、はいはい、これから恩返しをあの足立区でたくさんいろいろ育てていただいたので、なんか失笑が起きてるの。一生懸命働いてあの、恩返しできるような人になりたいなと、はい、思っております。足立区にふるさと納税とかするのじゃ、もちろんでございます、はい、嘘つき本当です。みんなに責められてるってかわいそうな。いやいや、ありがとうございます。あの、とても、まあ、でもみんな愛されてるね、はい、キャラですから。いやいやいや、ありがとうございます、ね、お世話になりました。本当にお世話になりました。ありがとうございます。もうまた立派になってくださいね。頑張ります。はい、木曽さんの言葉がないみたいだから、もうそうですね、はい、もう大久保君と会うのもこれで最後かと思うと考えも深いものがありますよね、やっぱね。いや、あのこれからも何卒よろしくお願いします。返し完璧か。ありがとうございます。返すね。じゃあね、奥またね。はい。一つだけ、ぜひ足立経済新聞を皆さんごチェックをいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。さすが。更新してないじゃん。はい、ありがとうございます。どうも。またね。どうも。どうも。ありがとうございます。
2週間ぐらい前の記事そのままトップに上がってますよ、ね、今だけって。いいんですいいんです、それですみません、デスクの方針ですが、それがほったらかし。これで全てですか？いや、もう一人います。まだいるんですか？ここの方がラストです。ラスト、あのちなみに足立経済卒業したのが大久保くん、はい、で C ウェブの統括プロデューサー卒業したのが、はい、いるんですよ、が今最後で待ってますから、その方に連絡、その方に最後鳥を、大鳥を、鳥ですか、やっぱビッグなね、そうです、やっぱさっきもやったけど、もそろそろ紅白なんかもやっぱね、言ってもビッグなところで最後締めるんですよ、そうです、はい、それなりこの番組やっぱりビッグな人、大物が来ますから、大物が、ね、半田沙汰ちゃんとか出てて、そう、上回る締めをようなですからね、すごいわ大丈夫これ、おい映ってるよ映ってるよ、何やってんだ素じゃねえかよ、綺麗なセット作って何やってんの、おい押してんのに自分の時間作るんじゃないよ、どうもどうも、ちょっと待ってください、待ってるよさっきから、なんだよ、ちょっと映像切り替えてください、ええどういうこと、映ってるのは、え、越しで映ってるのダメなのあ、こっちの全体の絵が欲しいってことですか、スイッチングできるのかしらね、その向こうの配信の、あ、これでいいんだ、これでいいのかい、見えてない、見えてないのによく注文出しますよねでもあのパソコンは何なんだって話ですよね、でもね、まあね、てめえも天然だろうよ兄貴、そこに兄貴がいるんだ、あれおかしいな、ちょっと待って、何あのこっちの絵は映らないの、見えてないです、ごめんなさい、あの見えない設定になってるの、うん、こっちは見えないんですよ、こっちはひろひでさんからは僕らの絵は見えない、見えないですよ、うん、こういうこと、あ、なるほど、だこれだったらいいってことですよね、そうですね、今の状態はそうスタジオ越しの、はい、ヒロヒデ君の絵ですもんね、そうですそうです、うん、これでいいのかな、これで、まあ、話ができればそれでいいだろうねえ、はい、ああ一応まあ、会話はできる状態、こっちの音がいってるか心配なんですけど、言ってるよ、大丈夫だよ、大丈夫大丈夫、今あ、よかった、逆につまみ絞ってるぐらいだから、それもうあれですよ、日本だからどうこうとかじゃないですね、そのタイムラグはね、そうそう、うん、まああとはその何人間としてのレスポンス能力みたいなのもありますからね、これは難しいですけども、今何、え、今どこですか、ですね、山口県の周南市大技クリア、いやいいよ細かいとこまで細かい情報はやらない、何があっても責任取れないよ大技まで言わなくていいよ別に、バンチュー勢いだったでしょちょっとピーって入れていただければ、いやそんなシステムないの分かってんだろそっちが、生放送ないよそんなピーとか、どうもどうもおめでとうございます、元気ですか皆さん、元気ですよ、ですよ、まあでも疲れたけどね、う、うん、昨年本当にお世話になりましたそれ今どこで喋ってんの、え、いやどこで喋ってんの今、いわゆるそう周南市は分かったから大技とかはその、はいはいはい、家です、なんか後ろ何なんか張り紙みたいなしてたけど、フレンドシップ、あの自宅にスタジオを作りましてですね、いろいろとネット配信をしております、あそうなんだ、あじゃあもうあれだね、はい、普段の仕様のまま今番組でやってるんだね、そんな感じです、あその割にはなんかあんまり状況把握できてなかったねいやユーストリームの方と、はい、スカイ、まあいいや細かいことはごめんなさい、ちょっとこっちがちゃんとできてなかったですね、うん、それだけ言えばよかったんだよ、はい、最初からはいはい、えそっちどんな感じですか気候は、ですね今日雨でしたね、雨なんだ山口、はい、だいぶ昨日はすごい暖かったんですけど、今日はかなり寒かったですね。卒業ってことはもう C ウェーブには出ないってことですか？こんな感じで出ます。あ、これ向こうからの配信で。でも統括プロデューサーとしては、はい、もう、はい、そうなんです。役を今おりまして。あ、そうなんですね。次猿が狙ってるっていう。猿？そういうことですか。初めて聞いた。どうだい山口は、えっ、ー、と
もう自宅からですね、あの山と海がもう近くにありまして、すごくなんかで、まあ、海は瀬戸内海なんですごい穏やかなんですよ。あ、そうなんだ。はい、美味しいものとかもいっぱいあるでしょ。美味しいものは、まあ、魚はやっぱ美味しいですね。今だと何が美味しいんですか。やっぱ昨日食べたんですけど、はい、まあ、魚というか、まあ、広島の方まで行きまして、牡蠣に。山口の話してくれよ。なんで広島の牡蠣の話すんだよ、そこで。あとは、フグですかね。あ、そうなん、やっぱ下関が近いとかから。はい。フグももうそ、うん、どうぞ。ずっと待ちくたびれまして、うん、ずっとこの、獺祭というお酒を。ああ、そうね。はいはいはい、ブームなったやつですよ。はい、もう今結構のスパークリングを飲んでましたね。はい、あら、なんか東京にいる時よりシャレちゃってんね。いやそんなことないです。本当に、はい、そっちでも音楽の活動もちろんやってるわけですもんね。ですね、今あの周南 FM っていうのがあるんですけども、あとはあの、FM キララですね。はあ、あ、聞いたことあるのそれ。はい、うん、でまあ、あのすごい近くにあるので、はい、あのメールで少しやり取りさせていただきながら、まあ、あの音楽でゲストで出させてもらったりとかっていうのをこれからやろうかなっていう感じです。うん、はい、この獺祭持ってるのこれ関係ないですよね今の。あ、こっちの絵遅いのかこれ。タイムラグが。そうだ、あ、そうか、タイムラグ。あ、じゃあそれは OK だ。ひろしさんね、あの今日一曲歌を、はい、この番組締めて歌ってもらおうと思って、はいはい、もうしてるからいいって。そのためにあの兄貴もこうスタンバイしてこう。いや、いいって押してるから。いいよ、帰りたいよみたいなことですよね。じゃあ、ひろひでさん、良いお年を。最後、結構待ってたんですけども。そりゃそうや、いいとこ、歌っとこう。うん、1階ではですね、あの家族が見てるんですよ。おお、来りゃいいのに上まで。はい、上まで連れてきたらいいのに、うん、ご家族。ご家族総出で。そうですかね。うん、多分行ったら寝てるってすでに。そうですかね。六本木の社長みたいな笑い方してる。さっきのインドの清水さんご一家みたいに。ご家族総出で。そうそうそう。ねえ、出てくれる。いや、もうなんかね、あれですよ。寝てるかもしれないですけど、わかんないです。まあ、多分見てるとは言ってましたけど。まあ、時間も時間だしね。そう。はいはい。もう1時半ですから。そうですよね。ね、歌っていただきます。そうですよ。最後ね、せっかくですから。あれ、皆さんどうやって帰るんですか？いや、東京はあの夜も電車走ってるんですよ。あ、なるほど。そう。東京いたでしょ、あなた。うん。山口終電9時半かもしれないけど。山口、あの、まあそうですね、これは1時間に1本ぐらいしか走ってないですけどね。あ、でも意外とそうなんですよね、でも本当に。そうですよね。うん、はい、1時間ぐらい電車来ないとか全然ありますもんね。そうですね。じゃあ広島、今日何を歌うんですか。あ、今日はですね、青毛羽尊氏。卒業だから。あれ卒業だから。どうしました。いや、大丈夫です、大丈夫です。あ、卒業ってやつですか。あ、大丈夫、聞き流して。うん、はい、あの、いや、先ほどあの釜石くんとか出てたじゃないですか。うん、で、あのアダバングランプリで昨年曲を使っていただいた曲、うん、僕らの住むこの、あ、僕らの住むこの街。ちょっとダッサイが。ダッサイ、ね、ダッサイがちょっと回ってるかもしれない。ここが。だいぶちょっと遅れてますね。それはどこの部分なのかしら。まあいいです、いいです。とりあえずどうします。歌いましょう、それ楽しみに。わかりました、お願いします。お願いします。はーい、そう。いや、もうパンって振らないとね、こういうものはね。いつまでも個人的なタイムラグもありますよね。獺祭効果が多分ね。兄貴ドキドキしてる。ユーストリームのだけのせいにしちゃいかん。これなんちゃんなと。さっき CM 入ってましたね。これだっても NHK じゃないもんね。NHK じゃない。カウントダウン TV やってるところなんで。じゃあ行きたいと思います。お願いします。お願いします。
レビ出たらダメだ。何もかも嫌になりそうな僕はこんな日を選ばないのに、君が声をかけてくれるから明日晴れるような気がした。会いたい会いたい君のその笑顔に、あったかいあったかい僕らの住むこの街、探し当てたものとなくしたもの数えきれないほどあるけど、人はまた次を求めながら明日の光を探した。見ていたい見ていたい君が描く未来を、叶えたい叶えたい、どんなに大きな夢でも、笑いたい笑いたい、一度だけの人生、あったかいあったかい君と住むこの街、僕らの住むこの街。ありがとうございます。ありがとうございました。どうもー。はい、ごめんなさい。ありがとうございました。またでも、ちょいちょい出てくださいね。はい、ありがとうございます。活動も楽しみにしてますから。はい、ありがとうございます。ぜひ山口の方にも遊びに来てください。はい、どうもありがとうございました。またねー。どうもー。バイバーイ。さあ、30分押しで、すごい。このゆるい番組。一応予定している方全員に電話かけたの。そうですね、21名。あー、でもね、いやー、よかったですよ。初めてです。そうか、そうですね、去年、一昨年も誰かしらが、そうだよね、なかったので、あの約束しても酔っ払って出ないとか。まあね、どうしてもやっぱね、結構タイミング的には電話出づらいところですからね。ボンバー頑張ってましょうね、朝の3時までね。まあでもボンバーも何言ってるかほとんどわからなかったですね。ドイツ語やったんかいみたいな感じですよね。そうでしたね、はい、確かに。いきなりそう言われてもわかんないですよね。はい、最後まで見ていただいた方、本当にありがとうございました。うん、本当に楽しく、まあ、みんなでこうやってる番組なもんですから、放送局なもんですから、まあ、今年もぜひそういう楽しさを伝えられたらいいかなと思ってますので、はい、ぜひ楽しみにしていただければというふうに思います。今日は本当に木曽さんも来ていただいて、やっぱり違うね、もう本当助かった。帽子が赤くてもう本当にそこから始まりましたけど、そこですか。まあとりあえずざっと見たところ、そうだな、やっぱ大久保君には勝ってるなっていう、そこだけは自信持ってたんです。そうですか、はい、ありがとうございます。ありがとうございます、本当に、はい。で、3年連続来ていただきましたが、はい、お猿さん、なんか一言。そうですね、今年もぜひよろしくお願いしますというのと、あとはなんだろう、もっと注目していただけるというか、応援していただけるように、ちょっと我々出演者一同、スタッフ一同、もっと頑張っていかないといけないなということを改めて感じました。そうですね。なので、ちょっとそういう風に、足がかりに、そういう足がかりに、年にしたいなと思います。真面目ですね、最後ね。いや、なんとなく真面目な感じになっちゃいました。すみません。2日の日も、はい、ってことは明日だよね。
そうですね、もう明日のお昼の、はい、12時から新年会、はい、新年会やるんですか、新年会特番というのがありまして、そうですね、できれば知ってる人との電話のやり取りを見ていただきたいですよね、そうですね、そうですよね、まあ、ぜひ我々のね、出演者がこう、はい、底上げができればね、そうですね、みんながこうポピュラーな人間になるのが一番の理想ですもんね、はい、来年はぜひまた来ていただければ、あ、はい、そうですね、はい、もちろん相手でも、ね、はい、はい、あのキャットファイト終わった後にぜひお願いいたします、喜んで、はい、ありがとうございます、それでは、2時間半の時間になりましたが、はい、今年もこれでおしまいということになります、12月31日今年の年末またお会いしましょう、どうもありがとうございました、さよなら、バイバイ。